いきなりこんなの出しちゃった。はい。声聞こえてますかね、皆さん。大丈夫ですか？聞こえてますか？大丈夫ですか？はい。自分で聞けばいいか。一瞬。聞こえてますか？あ、OK だね。はい。大丈夫ですね。はい。じゃあ、お集まりの皆様、どうもありがとうございます。というわけで、こんにちは、デミコでーす。はい。というわけで、本日、ようやくでございますけれども、祝登録者様な、登録者7000名様記念ライブということでね、皆様ありがとうございます。皆様のおかげで、徐々に、成長を続けております。このデミコのチャンネルでございますけれども、本当に皆様お名前をね、読み上げることはできませんけれども、いらしていただいた皆様、本当ありがとうございます。はい、こんばんは、こんばんは。はい、こっちはこんにちはですよ。はい。あ、いらっしゃいます。もう皆さんいらっしゃいます。はいはい。はいはい。はいはい。ありがとうございます。はい。というわけでですね。まあ、何をするっつって別にね、そんな特別なことはしませんよ。まあ、いつもと同じ感じでございます。はい。だけど、まあ、何をやるかっつったら、まあ、書いてある通りにね、編み散らしながらおしゃべりしようかなと。どういうことよっていう話なんですけど。あ、もう本当ありがとうございます。7000名おめでとうございますってことで。でも本当にね、いや、まあ、ねえ、本当ね、ありがたや、ここまで来ると思ってなかったね、本当にね。うん、でもまだまだ成長しますよ、まだまだいきますよっていうことでね。はい。で、編み散らしながらおしゃべりしようか。はい。編み散らし、まずはね、今編み散らかしてるものをね、ちゃちゃっとお見せしながら、さて今日は何をやろうかっていうことでございましてね。はい。というわけで、はい、あ、これね、自分で書いたよ、自分でね、頑張って書いてよ。うん。一発で。一発で書いてくれた。はい。どうもありがとうございます。ということでね。はい。じゃあちょっと、今ね、編み散らし化してるものをね、ちょっと片っ端からね、ちょっと見ていこうかっていう話なんですよ。はい。いや、あ、そうか。その前にね、本当に、あ、もういいか。ね、もう、お礼もいっぱい言ったような気がするけれども、本当皆さん来ていただいて、ね、今何人だ？ちら。あ、もう100人越した。ありがとうございます。はい。というわけで、じゃあね、今、編み散らかしてるものを見ながら、ちょっとおしゃべりしていこうかっていう感じでね。まあ、もう、あれですか、これはもう目的としては、こう、たまにじっくり皆さんと、こう、チャットしながら交流していこうっていうことなんで、編み物が決して中心ではございません。はいはい。で、今ね、ほら、ね、これ、ちらっと見せたじゃない？ちょっと進んだのよ。ね、ちょっと進んだこのクッションカバー、ちょっとちらっと出しましたね、前回ね。前回ってか、いつだっけ、これ出しましたね。はい。今これ編み散らかしてるわけです。編み散らかしの一番喫緊の最近のやつでございますね。はいはい。これここまで編んだんですけど、私ふとね思い出したんですよ。あれ、これって両面アフリカンフラワーモチーフでやってたっけかなと、ちょっと不安になりまして、もしかしたら全然糸が足りないかもしれないんで、まあ、そしたらもう真ん中色変えて、また端っここの色にしようかな的な感じでね。まあまあ分かりません、どうなるか。今はね、こんな感じで少し進んでますよ。これ第1弾ね、編み散らかし第1弾ね。まず、はい、 ありがとうございます、おめでとうございます。言ってくださった方、本当ありがとうございます。はいはい、ありがとうございます。おーおー、なんか続々と来とる。ありがたや、ありがたや。はい。で、これがクッションカバーですわ。ね。で、編みながらね、ベラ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 、昨日も喋ってたやつ。それがこちらでございますよね。これ靴下。これほら、昨日動画出したところのところで止まってるんでございますですけど、次かかとですよ。ね。かかと行く手前まで編めた感じですよ。次。なんだっけ。ドイツ式かかと編みでやろうつうことで。もうもちろんそれは動画で真面目に撮りますよ。またドイツ式はほとんどやったことないから、これで2回目なんですけど、ドイツ式はね。で、拙いやり方で、あたふたしながらやる動画をまた撮る予定でございます。はいはいはい。あ、皆さんどうもありがとうございます、本当に。はいね。で、次、編み散らかし、これですよ、これですよ、問題の、これすごい時間かかってるやつね。時間かかっちゃってるやつなんだけれども、でもまあ時間かかるの覚悟でやってるんですけど、ちょっと待って、これね、これこれ、あれ ?3 つしかない。そう、3つしかない。なんで3つしかないかっていうとだね。これね、こっち、ダーッとつながってるのがあるわけです。こうやってダーンと広がってるんですよ。ちょっとずつ成長してるんです。
ちょっとずつちょっとずつ成長して、今結構大きくなったんだけれども、これをねひたすらねこのままつなげていくとですね、非常に編みづらいんですよ。でふと思ったわけです。じゃあ細切れにして後でなんかめんどくさいとこつなげればいいかな、を広げてみたいな感じでね、うん、なのでまたこうやってちっちゃいのを編み始めじゃねえやつなげ始めてね。でね、この丸っこいの中心のやつどれぐらいあんだかっつうと、今ねこのぐらい溜まってますよ。こんだけ溜まってますよね。こんだけあったらある程度の大きさになるっしょね。これこれこれでね、これいっぱいあるでしょ、同じような色使ってるでしょね。これこれいっぱいあるけど、同じ組み合わせのものは一つとしてありません。全部違う組み合わせです。実はこの真ん中と外の色が同じ組み合わせ一個もないよ。これ全部違うから全部違うからこれそう、全部違うの。そう、組み合わせが全部違うんですよ。同じ色を使いながらね。だからどれぐらいの色を使ってるかっつうと、この程度ね、この程度の色を使ってやってるんですけど、これ全部使ってるかどうか分かんない。なくなっちゃった糸もあるからあれなんだけれども、これ以上の糸を使ってるけど、まあこれにあと 2,3 色ぐらいプラス、これで組み合わせやるとこんだけできるわけですよ。いろんな組み合わせが楽しいよね。うん、というわけでね、今これいつできんだろうね、これいつできんだろう、うん、そうよ、全部一種類しかないよ今んとこね。でもこの後はまあ限界が出てくるんで、全部つないでみた後どれぐらいか足りないかでまた何個かやるから、同じのその後出てきますよ。うんうん、どや、そう、うだや、どや全部違うよ、ほんとマジで。うん、頑張ってんだよ、こうやって陰でチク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 ね。でもこれをさ全部動画に撮るわけいかないじゃない、いつも同じことになっちゃうからさね。うん、え、どうやって、え、お猿さんどうやってつなげるのでしょうか。もうそれはもう一個ずつ一個ずつちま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 こうやってつなげていくですよ。周りの白いとか見ながらね、うん、つなげていくんだよ。だけどね、またこの色の配分っていうのね、同じ色が同じとこに来ないようにするのも結構大変でさ、だから一回とね、片っ端からこうやってただつなげてきゃいいっていうだけじゃなくて、こうじーっと見ながらこう色を確認しながらやってるから結構時間かかる。はい、結構時間かかんねえ、ほんと。いや頑張ってるよ、うん、頑張ってる。あとなんだ、編み散らかし、あ、そうだ。でね、これはでも最後にしようかな、最後にしよう。もう一つね、編み散らかしてるわけじゃないんだけども、あの次のね、あの動画撮るのにね準備してるやつがあってだね、それをねちょろっと最後にお見せしようかなとは思ってんですけど、はい。じゃあ今日何やろうかな、どれがいいと思う。靴下はまあでも、あ、そうだな、どれがいいって言ったらどっちかになっちゃうな。これやるか、じゃあね、ちょっとこのこれをやりながらする、これをやりながらちょっと喋ろうか。じゃあね、これでも集中できないんだよねこれ実は集中できないんだな、これが。ね、ちょっと待ってね、ちょっと置き場を考えて、よっしょよっしょよっしょ、はい、これといらないものをちょっと横に置いて、はいはい。で使ってるのがこちら。さあどれぐらいできるか知らないけどさ、さあ皆さんどうです、桜見ました、桜見ました。あ、センスが光りますね、デミコさんのセンス好みです、ありがとうございます。すごいとしか言いようがない。いやもういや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 、もうひたすらもう同じものをずっと編むのには苦にならないんでね、私ね。はいはい、こんばんは、おめでとうございます。え、あ、マッキーズスタイルチャンネルさん、ありがとうございます。はい、小うさぎもあるよね。いや、ね、それちょっと待ってよ、それまだあれよ、あの試作中中かね、うん、今やってる途中、そうそう、やってる途中なんですけど、これでいいかな今日。じゃあこれにしようか、それともどっちにする、あのクッションカバーでもどっちでもいいんですけど、うん、ね、うん、北海道です、北海道です。え、北海道は昨日雪でした。え、雪、え、でも どうなのあれは、桜はまだじゃない、北海道は桜はもうちょっと先、南信州は桜満開でしたよ、北海道なので桜まだです。そうだよね、桜はもうちょっと後だよね、北海道ってね。モチーフがいい、これ桜まだ見てない。でもあれですよね、東京なんかはもう数日前に満開っつって、昨日だ一昨日だかなんか見たニュースではなんか大阪は満開みたいな、
銀座の桜は七分咲きって感じ。あ、そっか。まあ場所によるもんね、だってね。うん、ほんと場所によるよね。ああ、うん、そうだよね。北海道はだいたい1ヶ月遅れだもんね。うん、1ヶ月から1ヶ月半遅れぐらいの感じだもんね、東京に比べて。うん、雨か。雨だったんか。いいなあ、桜なあ、見たいなあ。つなげるとこ見たい。あ、じゃあつなげるよ、今からね、やるけどね。いやーね、だからね、私もね、長いこと桜の時期って帰ってないんじゃないかなって感じなんだけど、でもいつだか帰ったのよね。あ、桜の時期にね、帰ったのは15年前だと思う。うん、覚えてる覚えてる。そうそうそう、15年前に、うちの家人と一緒に帰った時に、桜見た。あれ、ちょっと待って、どこだ。かぎ針、かぎ針。あの時は、あれだ、なんだっけ、千鳥ヶ淵を2人で歩いたな。うん、満開の桜、満開っていうか満開ちょい過ぎの、ちょっと葉っぱが出てきたぐらいの時かな。埼玉の桜満開。あ、そうか、そうだよね、埼玉の桜も満開だよね、今頃はね。そうだね。いや、うちもさ、ほら、うちの実家の近所にさ、まあ桜がバーッと咲いてるとこももちろんあるわけですよ。うん、なんとかなんとかっつって、それ言うと場所がバレっからあれなんだけど言わないけど、そこまでね。うん、まあずっとこう歩けるとこあるんだよね。で、あそこも行ったよね、うちの、家人と妹と一緒にね、見に行ったけどね。あれだから多分15年前だと思うんだね、あれがな。だってあの時は多分うちの家人が日本に行った最後だと思うんだよ。15年も前だわ。うん、15年、14年前かな。忘れちゃった。うん、そのぐらい前。うん、いいよね。栃木も満開。あ、栃木も満開。ほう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 。で、東北はもうちょっとかな、じゃあ。まだかな。ね。いいなぁ、桜なぁ。早いよね。今年は異常に早いって。いつもより2週間ぐらい早い感じね。10日とか2週間ぐらい早い感じでしょ、今年はね。こっちもね、こっちも今年の冬は結構あったかくて、で、そんなにあのね、すっごい寒いっていう、なんつうの、期間っていうのが12月ぐらいだったかな。12月の頭ぐらい、12月の頭ぐらいかな。そのぐらいに1週間2週間ぐらいあって、でもそれ以降あんまりすっごい寒いっていうのはほとんどなくて、あの昼間の気温がマイナスになるっていうのがその時期だけ。その後は昼間の気温がマイナスって、その夜の気温はねマイナスになるんだけど、昼間の気温がマイナスになるってことはその後全然ないと思う。うん、今年はあったかい、ラッキーよ。あ、板崎さん、ありがとうございます。本当に、いらっしゃいませ。ねえ。わざわざありがとうございます、本当に。はい。そう。東北はまだだけど、我が家のアーモンドは咲いたよ。アーモンド咲いた？咲いた？うん。海外からの観光客も桜を満喫してます。海外からってでも結構難しいよね。だからさ、桜がいつ咲くかってさ、はっきり言ってさ、読みづらいじゃない。その年によって全然違うから、なんとなくこの辺ってのはあるけど、今年みたいにボーンと早くなっちゃうと、まあ本当にだから桜咲くのに、ぶち当たったら観光客ラッキーだよねって思うよね。だって基本咲いてる期間って、綺麗に見られる期間って2週間ぐらいしかないじゃない。だって2週間もあったらいいよね。うん、うん、いいね。いや、だから今年はほら、だからさ、あのエネルギー問題でこっちも暖房がね、うちこっち引っ越してきたバカだったけど、あの暖房がもう全国的にこうマックスまで温められない状況だったわけよ。今年はみんなこう抑え身にしてあってね。そう、どんなにマックスにしても普段の、半分ぐらいしか温まんないみたいな、そんな感じだったんだけど、うん、だけどそれでラッキーだったって感じ。割と暖かい年だったからね。うん、だから今年むっちゃ寒かったらやばかったよね、ヨーロッパって話なんだけどさ。じゃあちょっとつなぎながらやっていこうかね。つなぐの見たいっていう人がいるからね。はいはい、そう
ね、山形県民カエルさん、山田県ですが、私のところは例年だと4月中旬か5月の頭頃なんですよ。そうだよね、もう咲いてるか。そしたら山形は福山のお城も外国人観光客がたくさんお花見してたよ。そうそうそう、だから3月中旬から1ヶ月ぐらい滞在してるやね、ぶち当たるよね。うちの家人はなんで、たまたまだからその時期に帰りたいねっつって帰って、うまいこと言った年だったんじゃない、うん、ちょうどだからその時期で、うん、しなさんありがとうございます。7000名超えましたよ本当に。だからでね、こっちまで別に桜あんのよ。実は桜はあるんだけれども、うちの近所にね、日本の桜チックな桜一本ある。でもそこはね、咲くの早いよ。3月の半ばぐらい、3月の頭から半ばぐらいには咲くから、ソメイヨシノではないんだけれどもね、でもすごい可愛い桜が一本だけあるんだけど、結構大きいから可愛くて、でそれ以外にパリに行けば植物公園があって、そこにも桜の一種っていうか桜なんだけれども、ソメイヨシノとはまた別の桜があって、それはねパリにもかかわらず寒いんだよ、寒いにもかかわらず2月中旬ぐらい、割と早咲きの桜で、白い桜なんだけど、日本から持ってきた木なんですって。でそれだと2月の中旬、2月の終わり、3月の頭かなぐらいにはもう咲いちゃう感じで、あとは普通のソメイヨシノね、日本からもちろん持ってきたソメイヨシノねは、パリより南部の方にある、南の方にある総公園っていうのがあって、そこに終わってる。だから日本人はそこでお花見をすることが多いらしいです。私は行ったことないけど、うん、あとはこっちはもう基本的に桜って言ったらもうあれよ、あれそう寒桜って感じかな。そうで、こっちはだから八重桜はその辺にもう普通にある。うん、八重桜はだから4月入ると4月半ばぐらいかな、うん、4月半ばぐらいに咲いてるね、うん、それは結構どこでも割と見られる。こっちはほとんどこっちは桜って言ったらもう八重、日本みたいなああいう感じではない。そう、うちの家人とだからその時日本に帰った時って、そんなに前だったっけかね、覚えてないけど、桜の時期帰ったのってそんなに前だっけ、覚えてない。違うよ。2009年に帰った時はちょっと夏だった。だからその後もう一回帰ってんだわ。でその時は桜。13年かな ?14 年かな ?13 年かな忘れちゃったな。そのぐらいに一回帰ってて、その時春だったんよ。で、それであれだもの。あそこの、あそこ行ったわ。あれ。なんだっけ。長瀞。うん、長瀞行った。山形はまだ咲いてないのね。昨日今日山形市に行ったのですが、つぼみが目立ってましたよ。おお。八重桜、桜餅みたいで美味しそうよね。そうか？そうか？さっちん、デビコさん登録者7000名様、7000人突破おめでとうございます。ありがとうございます。いや、そう、チッピーさん、そうなの。寒い中だけど、こう見に行くと、みんな写真撮ってるよね。寒いんだけど、今年も全然行かなかったけど、またすっかり忘れちゃって、いつも行って撮りたいなって写真思うんだけど、その時期って一番天気が悪い時でさ、あんまり、なんていうの、曇りの中で、なんかどんよりした中でいつも桜を撮るから、あんまり綺麗に撮れなくってさ、ついついなんかこう、気が向かないっていうか、今年はすっかり忘れてた。うん。七色さん8枚目で頑張れ。うん。デミコさんちの近くの公園ポツンと一本の桜動画出せる。そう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 、最初お散歩動画で、最初の頃のお散歩動画で出してるやつ。そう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 、うん、あモッピー、そっか、関東の桜餅と関西の桜餅形が違うもんな。あれでしょ、なんかあれじゃん、こういう絵の桜餅がこう、なんつうの、クレープっていうかパンケーキみたいなやつか、もちっとしてるやつかのやつでしょ、違いでしょ、あれ関西と関東の違いって、どっちがどっちだか私忘れちゃったけど、どっちも好きだから、うん、私はどっちでも好きですよ、両方好きですよ、うん、どっちがどっちなんだっけ、東京がどっち、桜餅皮みたいなやつか、
どっちどっちってね。まあそんなこんなでね、まあ日本では桜が今見頃で、そんな感じで、春も完全にこう春が来たっていう感じでね、あれかもしんないけども、丸井道明寺が関西、あ、そうか、そうだよね、うん、関西道明寺、そうだよね、そう、道明寺ってやつ、そうそうね、日本はそんな感じで桜のシーズンで、今年はだからあれか、卒業式に桜が満開みたいな感じなのかね、そうなるとそういうことだよね、お別れの時期に桜って感じですね、はい、東京は川みたいなやつだね、そうだよね、そうだよね、そっちだよね、私どっちでもいいんだけど、どっちにしろあの子供の時はあのあれだわ、桜餅のあの桜の葉っぱは食べれなかったわ、しょっぱい葉っぱ食べるのは子供の時はダメだったね、あれね、うん、子供の時ってあの塩のさ、あのしょっぱい甘さっていうの、しょっぱい甘みっていうのは子供の時は舌の味覚がまださ、あの大人みたいにそのなんていうの、経験豊かじゃなくてね、舌が肥えてないから、あの塩の甘みっていうのが苦手な子が子供の時って多いのはまだ成長してないってことなんでね、うん、で子供の時はさ、本当に塩羊羹とかもさ、食べたらさ、うわってなんじゃこりゃって吐き出したけど、今塩羊羹大好きだからね、うん、ね、塩漬けの葉っぱ大人になってから美味しいんだけど、子供の時はあれじゃなかった、うわってならなかった、私は子供の時はもう思い切って思いっきりあの吐き出す系だったよ、あの塩の甘さは、うん、もう塩羊羹もうわってうわってやった今はもうほんと大好き、あ、そうだ、塩羊羹あるんだ、あと塩羊羹出そうかな、塩羊羹あんのよ、何年前のやつだって話でね、賞味期限とっくに切れてんのに羊羹だから大丈夫だと思ってね、もったいなくてもったいなくて食べてないんだけど、やっぱり食べなきゃね、あれね、うん、食べようかね、はい、じゃあこれつなげるやつね、何気にこう見たい人はちょっとお見せするが、こうやって編んで、でこれはあのポップ、え、なんだっけ、ポップコーンじゃねえ、なんだっけなんとか編み、はい、でポップコーンじゃなくてなんだっけ1、2って編んだら、ここ本当はっていうか普通はここ5目編むんですけど、鎖で1、2編んだら3個目でこうつなげるべき場所にね、でこうやってここは横1列でつなげてるけど、こうね、こうやって1列につなげていくけど、こうやってずらしてつけていくんで、それをあの考えて次の段をつけなきゃいけないけど、これはとりあえず今んとこまっすぐにつけなきゃいけないので、こうね、こことね、ここをつなげるみたいな、でこれ突っ込んで普通にこうやってつなげればいいだけですよ、パプコーン、そう、ポップコーンじゃなくてパプコーンいや、ポップコーンのことなんだよね、でもね、これね、パプコーンってね、うん、そう、パプコーンってポップコーンのことだ、でこうやって引き抜いて普通にこうやってねつなげて1、2、3、4つって、で次こっち、あ、ちょっと待って、こうだからこういって、またパプコーンね、これポップコーンのことよ、でもパプコーンって、はい、で同じように入れて、で突っ込んでパプコーン、あ、違う、こっち側からね、こっち側から入れてパプコーンにして引き抜いて1、2って編んだら、もう一つ二つずつこれつなげないといけないから、横に引っ掛けて、でまた普通に引き抜いて、で1、2つってこうやってどんどんつなげていくだけ、こう編みながらつなげるやつね、これね、2、3、4と、はい、パプコーンとポップコーンって別だったのか、あ、同じ同じよ、うん、同じ、そう、ポップコーンよ、一緒、そう、なんで違うんだろうね、言い方がね、パプコーンって言うんだろうね、でもパプコーンって言った方があれだよね、きっとあの現地の英語的には近いんじゃないの、パプコーン、ポップコーン、パプコーン、あ、そうだね、パプコーンって言った方がいいんじゃないのね、ちょっとポイント、はい、さあ、じゃあそんな感じで、なんだ、日本は桜ですわね、桜、こっちは何かっつったらデモですわ
デモですわね、フランスのデモ。日本でも様子やってたでしょ、ニュースやってたらしいじゃん。つかやってると思うんだけどさ、ね、あれさ結構大変そうに見えるでしょ。ね、わーすごい暴動なんかになっちゃって、うわー怖いってもしかしたら見えるかもしれないけど、意外とあれなんですわ。割と、なんだろう、うわーって思うけど、割とデモっていうとあんな感じだから、ある意味みんな慣れてるよね。やだなーって思うけど、でわーっと自分の目の前でガッシャンガッシャンやってるのを見るとうへーってなるけど、意外とそれが通り過ぎるとふーっていう感じで、普通にみんなその通り一つ向こう側では普通の生活してる感じなんで、うん。でもねすごいでしょ、何十、パリだけで何十万人って集まるわけだから、だから結構パリの様子ね、デモの様子、まあここで宣伝しますけれども、ちょうどたまたま昨日今朝かな、私のお友達の胸チャンネルがちょうどそのデモの様子を撮った動画を上げてるから、様子見たい人はそちらね、行って見ていただけるといいんですけど、あ、ちょっとあれしようか、じゃあ宣伝しちゃうかついでにね、うん、お友達なんでね、いやたまたま本当にね、彼がその動画をね今朝上げててっていうか、そう見たんだけどさ、ちょっとあったあった、こっちじゃないよ、これちょっと待ってね、共有コピー、これをむねちゃん見た？これをコピー、これでいいのかな、よくわかんないんだけどさ、そうそう、むねチャンネルで今朝ちょうど上がってんのよ、パリの様子。これをちょっと入れとくんで、あれちょっとリンクできた？わかんないけど、そう、これ見るとちょっと見れるよ。そうそう、そっち行くとね。うん。そう。明日から次男の友人家族はパリ旅行らしくて、デモじゃんって話してたよ。毎日やってるわけじゃないのよ。毎日やってるわけじゃないんだけれども。で、次の、デモは、来週の火曜日かな？うん。火曜日かな？あれ？今日何曜日？今日火曜日か。今週はあるのかな？今週わかんないや。あ、違う、今週、今日かな、わかんないな。ゴミがすごくてびっくりしたでしょ。でもね、あのゴミも実はもっとすごいとこ、すごくってもっとすごいとか私知っててさ、で別のお友達とまた昨日話した時に、その人のところはもうすんごかったの、とにかくすごくて臭くて大変だったって言ってたんだけど、昨日なんかゴミが収集来たらしくって、一応ね一回綺麗になったらしいので、そこの近辺っていうのはまあ私が働いてたところの近くなんだけれども、もうそこは本当すごいよ、うん、本当にすごい、飲食店が多い地域だからものすごいのよ。飲食店から出るって、毎日もう結構の量出るからさ、それがさ2週間取りに来ないとなると、もうすごいのよ。匂いもすごかったって言ってたよ、やっぱり、うん、でネズミも走り回るしね、やっぱり。とってもすごい状況になるところを私知ってるんで、そのね写真をねちょっと撮りに行きたいなと思ってたんだけど、なんだ撮りに来ちゃったのか、チッと思って、明日行こうと思ってたのにな、またと思ってさ、うん、そうだからね、ちょっと残念、ルーブル入れなくて残念って言ってる人たくさんいました、ニュースで。うん、だってルーブルほら公務員だからそうよ、はい、止まっちゃうとか閉まっちゃうよ、うん。美術館とかほら、国立系の美術館なんていうのはもうあれですよ、基本閉まりますから、やっぱり、うん、多いからね、こっちはね、国立のね、うん、国立とかそういう公立の美術館とか結構多いから、民間でやってるところは閉まんないだろうけどさ、うん、だから結構観光客が本当にストに当たっちゃうと、その観光施設とかも閉まっちゃったりとか、あとベルサイユ宮殿閉まりますとかね、そういうのはあるからね、うん、ベルサイユの方も結構大変みたいよ、うん、話聞くと、うん。
うん、なんであっちこっちそういうのがもう全部閉められちゃうから、うん、だからあれだよね、っていうかもうそもそもあの空港にもたどり着けないんですけどみたいな時もあるからね、あの公務員のストで、うん、あの空港の職員がストやっちゃったりとかすると飛行機降りれなくなっちゃったりするからね。私それで一回あれだけど引っかかったことあるけど、あれでニューカレドニアでね、帰れなくなっちゃったことあったけどさ、火ついてるの見たでしょ。うん、すごいでしょ、あのすぐ火つけるんや、やって、うん、そう。だからあれがパリ市内だけであの日に140件の放火のそのゴミ放火の火災があって、でまあ140件かみたいなね。でもまあそれでもすぐ鎮火する程度のものだったからよかったけど、さすがにあの裏道でやってて、あのあれだね、住んでる人が避難したってのはそこまではちょっとひどいわなって思うわ。で前回のそのすごかった時も確かオペラのあたり、あの時もオペラのあたりだった、オペラのあたりでまた火がついて、あれはなんだっけ、バイクが燃やされたんだっけな、忘れちゃったな。で、そこの目の前に住んでた知り合いがいてね、うん、そうそうそう、ちょうどだからバイクが燃やされてボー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 燃えてるところ自分家の目の前だったっていうね、うん、そういう知り合いがいまして、前回の時は、うん、でもそんなのよくあるっていうかよくあるって言ったらあれなんだけども、私が働いてる時もサンジェルマンデプレオ通りのやっぱりバイクが燃やされて、うん、やってたよ、本当にそんなんばっかよ。うん、コロナ前に、オグオグさん、コロナ前にパリに行った時、交通網の下で観光するの大変だったの。そうでしょうね、そうなっちゃうんだよね。だからあのほら、この前とか日本のさあれでもあったじゃない、あの日本のあの政治の方でもさね、あのコニタ問題でさ、なんか民主党がさ、なんだあのなんだっけ、国民の生活をさ、なんかあの盾に、なんだ地方交付税をさ、こう出さないようにするために審議拒否してさってのがあったじゃん。ね、で国民の、生活を、あれにして人質にしてなんて言ってたけど、こっちでやってるそのデモっていうのも結局公務員のデモ、まあ公務員中心のデモって言ったらいいのかな。で、結局だから本当は公務員って公僕って言われてるほど国民、例えば地域っていうかそのね、その人たちの市だったら市でね、市でいる人の市民のために働く人たちのはずなんだけどさ、その人たちがさ、それなんつうの、その人々の生活を人質にとってるのと同じ状況じゃないこれって、うん、同じことやってんだよね。だからね、うん、いや大変だなだから人質にして、でしかもほら公共機関を止めて電車止めて、で空港まで止めてとかなると観光客もさ来れなくなるじゃない。そうするとさ、やっぱりみんな避けるじゃない、観光客だって。あれみんなね、自分で自分のね、あの首絞めてること気がついてないんだよね。うん、だから観光客来なかったら本当ね、どうすんのっていう。だからストがあるせいで観光客減るとかそういうことよくあんのよね。でひどいことやるとやっぱりしばらくね、観光客が来なくなるんだよね。減るんだよ観光収入が。やっぱりだってベルサイユ閉めちゃったりとかしたらもちろんその分お金入らないわけだし、ほいでお客さん来なきゃ電車も乗らないし、で美術館閉めちゃったらお客さんもちろん入れないし、でそれでどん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 、また自分の首絞めてさ、それで給料上げてくれって何言ってんだいって話でさ、うん、そうだからみんなほとんどの人はそれを聞いてね、ポカーンですよ、呆れてますよ、だって自分で自分たちの首絞めてんじゃんっていう話でね、うん、まあそんな感じですよだからあれがなんつうのかな、あのストしてる姿ねとか、あの暴動とかね、あの姿があのフランス全土でこうみんながこう民衆が、あのなんていうのかな、全員が全員あれを賛同してやってるっていうわけじゃなくてね、うん、全然そんなことない実は。あの人たちは労働組合で、まあこの前ほら動画で喋ったと思うんだけどさ、労働組合の動員だったりとかするわけだから、やっぱり同じようにね、うん、まあそれだけじゃないですよ、もちろんちゃんと自分の意思で出てる人もいるけど、まあ結局あれですよ、あの結局はあの労働 の, あの関係の話だからね、うん、で大体の民間の人は真面目に働いててさ、そうやってやってるのに公務員だけがこうギャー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 言ってるみたいな姿になってるんで、うん、そんな感じよ。
そうよ、誰も得してなさそうでしょ。結局だってあんなことやったって自分で自分の首絞めてるだけなんだからさ。うん、ほいでって給料はね、俺たちの仕事は大変だよ、給料上げてくれとかって言うはいいけど、あんたそうやって自分たちの会社の収入下げてるの自分たちじゃんって話でね。うん、まあそんな感じなんですよ。まあでもね、いろいろあるけど、まあ、いつまで続くのは知らないけどさ、私なんかストなんて言うとさ、働いてる時はうへーって思ったけど、今となっちゃあれだね、あの家から出ないんだったら何の問題もないからさ、うん、だからあのなんつうの、あのまあ好きなだけやればじゃないけれども、でそれ見てね、うっしーって笑って、あのなんつうの、あのなんつったらいいんだろうな、あの季節物みたいな感じでさ、それが始まるとよし、じゃあパリに見に行くかみたいな、冷やかしじゃないけどそういう感覚ですよ、もはや今は。うん、それで楽しまないと、やっぱり楽しみ方をね自分で見つけないと、そうやって、うん、次これつなげようかなね。まいちゃんこんばんは、7000人、登録者7000人おめでとうございます。そうありがとうございます。そう31043風物詩、そう風物詩よ、本当に風物詩、毎年やってっからね、あんなことね、本当に、うん、毎年のようにやってっから、さすがに慣れるわね、見ててね、うん、慣れるっていうか、はあまたやんの、へえうんざりみたいな感じだけど、まあね、真面目に普通に働いてる人がだってさ、笑っちゃうじゃない、あのなんだっけ、今回はだからさ、そのさ、年金制度のなんたらかんたらってやつじゃない、あの年金もらえる年齢をさ、こう上げるっていう、2年上げるってやつをね、だから、一応だから一般的なその、なんだ、引退する年齢、引退、なんつうんだっけ、退職する年齢をさ、年齢をさ、そうよ、楽しむのよ、そう、退職する年齢が62歳だったのを64歳にね、引き上げたと。だけどああやってムーブメントで動いてる人たちはほとんど公務員だったりするわけじゃない、公務員はもっと早いのよ、実は自分たちはだってもっと早く引退するのに、他の人たちが62から64になるのをギャーって言ってるわけだけどさ、うん、そうそう、定年、なんで日本語が出てこない。クロバーさん、コバが間に合った、よかった、間に合った、いらっしゃいませ。ああそうそう、うん、自分たちはもっと若くして引退してどんどん食いつぶしていくやつらばっかなのにそう、本当に意味不だよ、なんか。まあでもね、好きなようにやったらいいわ、本当に自分のことしか考えないから、本当で民間の人たちはさ、あれなのよ、なんだ、普通におとなしく働いてね、定年迎える人もいれば、あとは自由業っていうか、そのフリーランスで働くようなお仕事の人とかいるじゃないね。言ったらね、割とお金持ってる方の人たちよ、割とお金持ってる人たちの方が長く働き続けるからね。うん、不思議だよねあれね。私の知り合いでそのお金持ってる人っているじゃない、例えば周りにね、お金持ちの人、お金持ちの人こそずっと働いてるからね、やっぱりね。なんだろうねあれねなんでだろうね。うん、まあそれはね、お金持ちの人はお金持ち、それなりに出費が多いから働かなきゃいけないっていうのあるって、まあ言ってはいたけれども、でもやっぱりお金持ちになる一つの、なんつうかな、なんていうのかな、あれがあるじゃない、なんつったらいいの、その自分がしたいと思って働いて、その自分が好きで働いてる仕事だからこそ一生懸命やってお金がいっぱい入ってくるみたいなさ、プラスのなんて言うんだろう、そういう感じ、エネルギーで働いているから、そのお金が循環して自分のところにお金が入ってくるみたいな。だけどこんな仕事やりたくないで働いてると、マイナスのイメージっていうか、マイナスの気で働いてるわけじゃない。そしたらね、そんなところにお金寄ってこないよねって話じゃない、やっぱり。私そう思っちゃうんだよね。うん、いや、あのね、お金持ちの方が節約っていうよりも逆よ、節約はダメなのよ、節約するとお金来ないわよ。うん、お金出すことで循環させるから、お金が出てったら、はい、じゃあ次私のところにもっといっぱいになって帰ってきてね、で循環させないとダメなの、節約はダメなの、あれを節約してる人はお金持ちになれないよ、うん、節約はダメなのよ、うん、本当に、うん、だから私お金持ちになれないよだからお金持ちになれないのよ、うん、お金持ちの人はね、あれだよ、私の周りお金持ちの人で節約っていうのはね、節約とは違くって、無駄には払わないって感じかな。必要なとこにはもう本当出すけど、
無駄に例えば意味もない、例えばお昼ご飯食べるときにね、例えば意味もない美味しくもないレストランでね20ユーロ払うんだったら、ちゃんとメニューが揃っててきっちり食べられるところの20ユーロにお金を払うとか、だから変なもう無駄なとこにはお金出さない。でもまあ時々変なとこに出すこともあるけど、でも基本的にはなんかその無駄にはお金は出さないけど、でも普段の生活の中で我慢することはないっていう感じかな、うん、お金持ちは。ああそんな感じ。あ、チューリップさんこんばんは、7000人おめでとうございます。ありがとうございます。そう、3104さん、個人事業主はお金を回しますよね。そう、お金モチベーションが上がるんですかね。うん、それもあると思う。もちろん自分が好きでやってるあの仕事だからこそモチベも上がって、で生産性が上がってお金も入ってくる的なさ。でもいやいややってたらさね、それでお金入ってくるわけないじゃないって、うん、そう思っちゃうよね。うん、ね、個人事業主はさ、そうだよね、お金を回すことで成り立ってるところやっぱりあるわけでしょ。だってね、言うじゃない、だって日本だってさ、普通にさ会社を起こしてて借金持ってない人なんていないっつうさ、いくらお金があってもまあ会社は借金してるもんだって、借金あってなんぼみたいなね、うん、まあ、今はさほら景気縮小でみんながほら怖い怖いになっちゃってるから、逃避もしなくてお金抱えたまんま動かさないでいるから不景気なわけでしょ、ずっと。あれ、お金がないから不景気っていうよりも、みんながお金抱え込んで使わないから不景気なわけでさ、お金は実際みんな持ってる人は持ってんのよ。だけどね、社内留保もいっぱいあるっていうでしょ、企業なんかは。あれ回さないからさ、お金が、ま、回らないから経済が回らないだけで、みんな溜め込んじゃっててね、うん、いや使わないとダメなのよ経済はっていう話で。そう、なんか使わないからお金が回らない状況に今日本になってるけど、だから人のお財布もそうなのよ。使ってお金回すっていう感覚でお金出していかないと、それ以上のお金は入ってこないよっていう。だから節約してたら絶対金持ちになれないからね。うん。うん。こんばんは、こんばんは、ここならさんこんばんは、みつさんこんばんは。はい。熊崎さん、頑張って稼いだお金はよく考えて使うのよ。ね、そう、よく考えて使う。やたらめったら変なとこには出さないけど、必要なところには出すよ、ケチらないでねっていう感じだよね、うん。まあでもあんまり気にしてね、なんか確かに節約はある意味では必要だとは確かに思うけど、だからある意味の節約はお金持ちだってもちろんしてると思いますよ、うん。でも何でもかんでも、例えばなんかこまごまとなんかあっちのスーパーがいくらいくらだってね、じゃがいもが358円だったわ、こっちのスーパーは348円、じゃああっちのスーパー行こうかしらみたいな、遠いとこのスーパーなのに310円をさケチるためにさ、遠くのスーパーまで行くとか、そういう無駄はしないっていうことよね、うん、私の中ではそれは無駄だからまあ無駄じゃない人ももしかしたらいるかもしれないんだけど、でもかかる労力を考えたら10円でしょっていうね、うん、そう、そこですよね、それが300円も400円も変わるんだったら分かるけどっていう話でね、うん、そう、時間だってほら貴重なわけだからさね、そういうことですよ。あれ、私ちょっと編みすぎたわね、ここつなげるのに編みすぎたわよ。喋ってるとこれがあるからな、気をつけないとね。1234でこうつなぐでしょ、のんびりつないでますけども、はい。あ、浜さん、ご飯作る。はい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 、はい、どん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 喋りますよ。はい。アヒルさん、こんばんは、おめでとうございます。私は毛糸と甘いものと布とワンコのために働いてる。それはそれでいいんじゃないかな。うん、そうだよ。自分の使いたいところに使うのが一番いいわけで、ね、自分のモチベーションが上がるものに使うのが一番いいわけでさ、お金なんつうのはさ、ね。トママさん、家具とかはいいものを買うかな。そうだね、だから自分がこだわりたいものってあるじゃないですかね、生活してて、あれ、なんかおかしくね、おかしいな、なんか自分が生活しててそのこだわり持ってるものってあるじゃないですか。これはいいもん、これはまあ我慢じゃないけど、これはまあ割とどうでもいいけど、こっちは頑張りたいみたいなものね、うん、そういうところにお金自分でかけて、でそれで自分のその自己満足で全然そんなのいいわけだからさ、でそれで気分が上がればさ、もうそれでハッピーなわけだから、うん、そういうのが一番いいね。嫌なところにお金かけたくないじゃない、だって自分でわざわざなんでこんなものにっていうところにさ、うん、ちょっと水分取ってる、あ、何気に取ってますよ、あります、ここにちゃんとこうやって
飲んでますよ、うん、大丈夫でございます、ありがとうございます、はいはい、ちなみに今日はね飲み物も結構用意してあって、今ちょっとお湯飲んでんだけど、白湯飲んでんだけど、こっちにはねうち の家人が残していった、コカ・コーラソンシュークルってシュガーフリーのやつなんだけど、私基本これ飲まないんですよ、飲まないの、うん、ほぼ飲まないです。コカ・コーラ飲むとき私はオリジナルの普通のやつ飲むんだけど、もうしょうがないよね、ボトル開けていっちゃったもんだからさね、えこれもったいないから飲むわって、これが貧乏症ってやつですよこれが貧乏症ってやつだけど、もったいないからこれ飲むわね、うん、まあね、コーラなんつうのあんまり飲まない方がいいわけなんだけれども、うん、たまにはいいかなと、毎日飲むわけじゃないんで、たまのことなんでね、うん、こういうのは我慢しないよ私は。チッピーさん、ティッシュボックスカバー見ながら見てます、楽しくて2つ目です、ありがとうございます。ティッシュボックスカバー、楽しんでいただけた方が結構いるようで、私は嬉しいでございますよ、はい、うん、そうカエルさん、そう安物巡りはガソリンの無駄遣いって旦那様も言ってるね、いろいろなところでね、そうやって無駄、結局無駄な部分をね、時間にしろガソリンにしろ労力もそうだしね、結構曲使っちゃってるわけだから、それ考えたらそんなたかが10円のために、いやされど10円だけれども、でもそういうところでまあ頑張る必要はないよねとね、買ったものトータルでも1000円ぐらい変わるっつんだったらあるかもしれないけどね、そんな100円200円の話だったらそんなことする必要はないよと私は思ってるよ。ノンシュガー飲まないね、捨ててよ。ノンシュガー私も基本は、そう、飲まないけど、ビバ貧乏症。ね、流しに捨てるなら胃袋に入れるわって。うん、そんな感じ。そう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 。ノンシュガー私もだから基本的にこういうものは、なんつうの？本当にさ、砂糖が入ってなくてさ、そういったものも入ってなくて、甘味料も入ってないとかっつんだったらあれだけどさ、なんかこう砂糖が入ってないけど甘味料入ってるよみたいなものは私は基本あれ取らないね、うん。デミコさんのクッションカバー編んでます。アミヤさん、どのクッションカバーかしら、どれかしら、クッションカバーって今まで私、あでも全部あれか、私今まで編んだクッションカバーって動画で編んだやつって全部モザイク編みかな、全部モザイク編みのやつだよねきっとね、クッションカバー。ミツさん、コーラ私もデミさんと同じです、温暖化のお話、電気自動車の話も全く同感でございます。でしょうねえ、おかしいって思っちゃうねえ、いろいろね、本当おかしいなって思っちゃうよねっていうことでね、本当にうん、いろいろなんか矛盾だらけっていうのがね、うん、あ忘れてないよね私全部ね、時々このあれなんだよね、ピローンっていうこの丸いやつは、違う違う違う、引き抜き引き抜き、ちょっとね、このピローンつの忘れちゃうんだけども、ね、口は貧乏症です、高くて美味しいものよりチープで美味しいものが好き、いやそれはチープで美味しかったらそれはそれでいいんですよ、うん、それが一番いいんですよ、チープで美味しいっていうのが。でもその高いものはさ高いでさ、高いなりのさその見た目だったりとか雰囲気だったりとかっていう全て総合され、例えばそのお高いレストランとかね言ったらね、でそういうとこはほらそういう雰囲気とか全部含めてのお値段だと思えばまた違うものだからさ、結局さ、でもあれだよね、あの舌的にはさ、舌って口のね、お口のね、舌的にはあれだよね、安くて美味しいっていうのがやっぱり一番いいんじゃないかなと思いますよ本当に、うん、安くて美味しいって最高じゃんだって、うん、だからといって安いところだけで美味しいものを探そうというあれでもないけれどもね、美味しかったら別に高くて美味しいものだってたまに食べたって別にいいと思うしさ、うん、はいはい、チャッキーさんこんばんは、デムさんお見事でございます、ありがとうございます。チッピスさん、コーラの炭酸苦手です、ビールは飲みますコーラの炭酸とビールの炭酸違うからねうん、違うからね、うん、コーラの炭酸ね、そうか、そうだね、コーラの炭酸とかこういう強いちょっとなんていうの、その、うん、泡がでかい系のその口の中でバチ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 いくような炭酸は苦手っていう人は結構多いかもしれないね、うん、
ドレスアップするお出かけは苦手だ。たまにはいいわよ。たまにはいいわよ。ドレスアップして、気取って出かけるのも。うん。フランスってさ、それがさ、ある一つの、なんつうの、意味っていうか、なんつうの、意味を持ってて、っていうか、まあ、文化の一つなんだよね、そういうのもね。普段はさ、普段みたいにさ、こうやって、ね、普通に生活してても、でもたまにいいところに行くっていう、まあ、そういう習慣がもともとこの国はあるからさ、夜はドレスアップしてお食事に行くみたいなさ、うん、そういうのはやっぱりこっちは割と普通にあることなので、なのでたまにはそういうのあるといいですよ、うん、気が引き締まるっていうかね、うん、まあそういうとこ一度も行ったことないっていう人もいるけどね、うちの家人のようにいやうちの家人一度もないっていうか、仕事とかではあるけど、プライベートではないよね、うん、そういう感じだけど、うん、こっちはだからドレスアップする お出かけってなんとなく文化の一つ的なところあるよ。夜はだから昼は普通の格好してても夜はおしゃれしてお出かけっていう、うん、そういう世界よね、うん、普通の人でもまあやらない人は全然やらないよ。でもそういう機会があればみんな喜んでそうするよね、この国の人たちはね、うん、そういうの好きなのもともと、うん、そういうのが、そういう国だから、夜はドレスアップしてお出かけ、うん。まゆみさん、いらっしゃいませ、今から参加します、こんにちは、ありがとうございます、いらっしゃいませ。はい、日本だと、3103さん、日本だと歌舞伎座行くなら着物を着るとかですかね。まあそんな感じですよ、だから、うん、例えばだから分かりやすいのが、例えばそうバカンスとか出かけたりするじゃないですかね、バカンス出かけるでしょ。普通はさ昼間さビーチで遊んだっつって夜夕方になってでちょっと部屋に戻って休憩みたいにするじゃない。で夜さちょっとまあ一瞬シャワー浴びて、でも日本人だったら夜ご飯食べ行こうぜって言った時にまた同じような服着て出てくるんだけど、フランス人の場合はあれですわ、なんか知んないけど 夜になるとドレスアップしてくるんですわね、日本人なんか相変わらず T シャツと短パンで夕飯食べに行くみたいな感じだったりするんだけど、なぜかフランス人はそこでなんかハイヒールとか履いてたりとかして、どこ行くんじゃいその格好でみたいなね、うん、でもそういう感じよ、バカンスとか行っても、うん、フランス人って、うん、そういう感じがある、うん、で男性はちゃんとなんていうの、昼間とは違う、B さんと短パンと T シャツじゃなくて夜になるとシャツ着て、パンツ履いて、パンツってあれね、ズボン履いて、で普通に靴、割とちゃんとした靴履いて夜出てくるみたいなね、ネクタイまではしなくてもちゃんとシャツ着てみたいなところあるよ、フランス人って、うん、その格好どういうんみたいなね、うん、まあそういうので、まあ、ちょっといいお店、夜はちょっといいお店行ってっていうね、うん、そんな感じよ。例えばそのオールインクルーシブのその、いわゆるクラブドバカンスっていうその全部入ってるようなバカンスってあるじゃないですか。これフランス発祥だからフランスによくあるんだけど、そういうタイプのね、バカンス過ごせるところ全部入ってるところ、食事とかもね、そのだって言ったらホテルのそのレストランなわけじゃない、夜だってさ。でもお迎えする人たちもドレスアップしてればね、食べに行くあれですよ、フランス人も割とドレスアップしてそういうとこ出てきますよ普通に、うん、あんまりだから T シャツ短パンみたいな格好ではフランス人は夜そういうとこ食事来ないね、バカンス行ってても、うん、カエさんビール飲みたい、でも1週間ドクターストップ食らっちゃった、なんで何、なんかどっか悪くしたの、どっか悪くした、そうじゃなくて何したの。ミヤッキーさん、こんばんは、こんばんは、いらっしゃいませ、ありがとうございます。バカンスしたい、アヒルさん、バカンスしたいね、私もしたいよ。ということでね、私実はですね、ちょっと編み進めてきたから、私実はですね、まだ旦那にはね、家事には言ってないんですけど、狙ってます、5月あたりに日本に帰るのを狙ってます。本当は春に帰りたかったのに全然間に合わなくって、でも5月に狙ってます、うん、日本は浴衣で宴会が文化だからね、いいね浴衣で宴会、旅行の荷物多そう、タイさん、そうよ、フランス人だって旅行の荷物多いわよ本当に、
そうそうそう、チッピーさんメリハリあっていいのよ。うん、メリハリあっていいのよ。だからそれはそれでね、いいと思うんだ。うん、だから私もだから一応バカンス行くときはちゃんと夜用にお洋服持ってきますよ。だからすごい量になっちゃう、うん、バカンス行くと。今はもうそこまで頑張ってやんないけど、若い時はもう毎日その絶対同じもの着ないっていう感じなんだからすごかったな量が。うん、毎日絶対同じもの着ないと思って行ってたから。うん、ねえ、日本にだからね、あのね、穴を見つけたの実は。もうね、そのとにかくゴールデンウィークが終わるまでは高すぎて無理。うん、高すぎて無理で、ゴールデンウィークが終わった後ってガーンクーンと下がるのよ、値段が。うん、でもその中でも下がった中でも特に下がる日っていうのがあって、うん、マー君遅くなりました、7000年やりましたね、やりましたよ。今夜はまったりデムさんの元気をもらって視聴してください、ありがとうございます、こちらこそ。はい、そうでね、ガクンと下がる日っていうのがあるんですよ。ある、その毎日が同じような値段じゃなくて、ここだけ安いとかここだけ安いとかさ、あんのよ。でそれを見つけたの。だから出発日がこの日かこの日かなっていうのがなんとなくこうあって、でもそれ5月より後には行きたくないのよ、できれば。梅雨じゃん、がっつり。うん梅雨じゃん。そうだからさ、うん、かっぱえびせんの梅味っていつまで売ってんのよ。マルゲリータさん、デミクさんに会うときはドレスアップする。え、私に会うためにドレスアップする私全然ドレスアップしないよしないよ。カッパベエリセンの梅味いつまで売ってんの、いつまでか知ってるねえ、ちょ買っといてよ。うん、うちの左のスメヨシノは遅くて花は白くて葉っぱと一緒に咲きます。あ、そうなんだ。なん、じゃあ葉っぱが出てきてから咲くんだね。うん、子供が家から出てったから親卒業しました、だからフリーダム。へえ、いいね、子供就職、いいね、いいね。そしたらね、こう、こなんていうの、子供がさ、例えばさ、家を出て、学生で家を出てたとしてもさ、まだ手が離れた感じしないもんね。就職してやっと手が離れたって感じだよね、やっぱね。うん。まゆみさん、私もチケットを見てる。6月の最初の週が安いので考え中、4月に入ると燃料サーチャージが変わるそうなので、それを待ってます。え、4月に入るとサーチャージが下がるってこと？下がるってこと？箱買いしておくよ。箱買いまでしなくてもいいよ。イギビさん、デミコさん、皆さんこんばんは。4月に入ると下がるのか。じゃあ4月に入ってから買った方がいいってこと？6月の最初の週が安いので、私はね、見たやつはね、5月の、なんか6月もそうなんだけど、4月の、あ、違う、5月の、だからゴールデンウィーク過ぎた後からの、こう、スポット的な曜日、曜日だよ、要は。うん。曜日で安い日がある。っていう感じ。でもさ、ユーロで見てるとそんなに高く感じないんだよね。で、円安のせいでさ、円換算するとたっけっていつもよりやっぱり高いなと思って、うん、だから最初だから問題はね、日本の口座から払おうかなと思ったわけ。そしたら問題なく買えるんだけど、そうするとむちゃ高い感じがすんのよ。すっごいもったいない感じがして、だからこっちの口座から払った方が痛みは少ない感じなの。あんまり変わんないから、金額的にそれほど大きくは。こっちから普通に買う時のちょっと高い時期みたいな金額で収まるからさ。だけど年よ、金がだから旦那に頭下げてすんません貸してくださいって言うしかないかなと思って、でそれを受け入れてくれたら帰れるなっていう感じ。うん、そうか。じゃあ4月に入ってからもいいんだね。もうちょっとあと数日待った方がいいね。したらね。価格表出るので、Google 検索するとグラフとかで価格表出るので、それを参考に見てます。ああ、なるほどね。ああ、なるほどね。いや、もう本当にだから航空会社によってさ、その出発便のさ、曜日とかも全然違うからさ、だからその曜日によってやっぱ年、金額が全然違うのよね。うん。で、やっぱり、なるべくだったら直行便で帰りたいじゃない？で、直行便で安いの見つけちゃったわけよ。安い曜日を。うん。それ以外は同じ値段で安くても乗り換え便だったりするから、
そうだったらこの安い日で直行便で往復直行便で行き来できちゃった方がいいなと思って、それの曜日を 見つけたからさ、うん、そう一人で帰るよ。ゆくみ大福とあゆゆくみ大福食べたいね、うん、そう、うちあれですよ、うちの家人は来ませんよそんな、うん、しかもこんな高い時期にわざわざ来ませんよ。えみかさんこんばんは、こんばんは、ありがとうございます、いらっしゃいませ。そう、うん、だから予定としてはまあ5月、6月もね、だから6月迷うよね、だって梅雨なんだもん梅雨の暑さ始まっちゃうからなと思って。チョコビ嬉しいな、オスロからはないんだ。オスロからはないのか、ないの今。でもノルウェー航空って出てないの？出てないのか。でも今さ、ほら、北極海航路取ってるからさ、パリより近そうだよね。でも直行便ないってことはどこ経由で帰ることになるの？アムスとかになるのかな？ね。あ、それじゃなかったらスウェーデンかね、どこなんだろう。パリはあるよ直行、幸せなことに。まああれだけど、ヨーロッパの中心だからね。うん、そうでしょ、ジメジメムシムシでしょ。そう、ジメジメムシムシが嫌なのよ。そう、ジメジメムシムシが、あ、これにしようかな、どうしようかな、どれがいいかな。そう、やっぱりね、なるべくだったら緑がいいな。ちょっと待って、なるべくだったらやっぱりあれじゃない、ジメジメムシムシしてない方がいいじゃんかって思うんだけど、でもそれがね全部避けれるとはさ思えないから、やっぱりその時期になっちゃうと、だからなるべく早めに行きたいよね。うん、これだ、これが欲しかった。うん、なるべく早めに行きたい。うん、そう。いやー、だからここでね、私はね、日本に帰るよってこう気合を入れて、でこれから旦那と交渉しようかなっていう、そこでここで宣言することで、勇気をもらって、そして対決じゃないよ心よくいいよって言ってくれるようにみんな願ってくださいここで宣言します。はい、おー、まゆみさんありがとうございます。いつもありがとうございます。本当にヘルシンキ、フランクフルト、ドーハなんてのもある。あ、ありますよね。はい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 、ケイチね、やっぱヘルシンキも結構フィンエアか、フランクフルトは多いね、こっちもね。うん、ナイスパー、ありがとうございます。ドーハもありますよね。うん、あるある。こっちはでもね、今見てるとやっぱりフランクフルトか、フランクフルト、ミュンヘンは多いね、やっぱりね。うん。結構、私はほら、アナを見ることが多いんで、アナと、ルフトハンザが一緒に、コードシェアしてるから、そのせいもあるんだよね。うん。だから、やっぱり、ドイツ経由は多いかな。うん。ナイスパー、ありがとうございます、本当に。うん、ロシア上空行ければヘルシンキがいいのよね。ああ、まあそっちからはそうかな。ロシア上空行けたら、でもパリからだとどこ行ってもあんまり変わんない感じがするかな。うん。パリはもうちょっと下になるからさ。まあ割とどこ行ってもそんなに変わんないかなっていう感じはするけど。ヘルシンキはでも通ったことないんだよね、私ね。北欧の国は通ったことないんじゃないかな。北欧はないな。どこ通ったことがある？今まで。オーストリアとドイツとぐらいしかないんじゃない？私。モスクワもありますよ。うん。モスクワ。モスクワ経由で帰ったことありますけど、2回ほどね。うん。モスクワの空港っていうのはね、暗いね。電気が半分ぐらいしかついてないわ。
あれは節約なんだろうけど貧乏な国なんだなってちょっと思ったね、やっぱりその時ね。しかも乗り継ぎでその次の便に乗るためのそのチケットっていうのをさ、あのもらうわけじゃない、そこで手書き、うん、手書きですぜあのモスクワまで普通にあのシャルル・ド・ゴールでこう印刷された航空券を持ってあのモスクワまで行くんですけど、モスクワから日本に行く間のチケット手書きチケットでした手書き何年ぶりだろうと思って目が点になったわ。ちょっとその時は一人だったかな、旦那と一緒だったかな、忘れちゃったな。2回通ったからね、一人の時かなあれは。うちの家人と一緒だった時はどうだったかな、手書きだったかな、忘れちゃったわ。でも手書きなんだ、手書きだったんだ。今は知らないよ。でも当時っつったってもう10年ぐらい前ですよ。だって2人で一緒に帰った時だから10年15年の話ですよ。うん、二度と通らねえと思ったけどフランクフルト空港広くて近いと B になる？そう？フランクフルトはでもそんなに移動めんどくさくなかった気すんだけどな。うん。あんまりめんどくさくなくない？フランクフルトの移動って。そんなに。そんなに遠いとこ移動する感じないんだけどな、あんまり。広いけど。うん。フランクフルトの空港ってどうだったっけ？いやちょっと待って、ミュンヘンとごっちゃになってるかもしんないけど、どっちがどっちだっけ、両方とも複数回撮ってるからもうごっちゃになってるな私。フランクフルトの方が広いよね、でもね。うん。オフ会？まあそれはほら、まあ歩くよ、歩くけどさ、あんまりさ、上下のさ、移動とかさ、建物のさ、こう大きな移動とバズ乗ったりとかそういうのなかったんじゃなかったっけ、フランクフルトって。うん。歩くけどなんか階段降りたり登ったりはあんまりしなかった気がする。うん、忘れちゃったもう。オフ会はね、まあ、帰るのが決まったらもちろん言いますよ。うん。マルゲリータさん、モスクワで災難だったよ。災難あっちゃった？うん、災難あっちゃった？私が災難だったのは、乗り物はないよね。うん。私が災難だったのは、ヒースローだよ。ヒースローだよ。うん。ロンドン。トランジットで、トントさん、トランジットでシャルル・ド・ゴール空港を駆け抜けた思い出、どこを駆け抜けたんだろう。シャルル・ド・ゴールもまた、あれもね、ターミナルが違うと超めんどくさいからね、移動ね。うん。シャルル・ド・ゴールはね、本当に。ターミナルが違うとめんどくさいし、ターミナルの2なんかだと、今度、2の建物がまた1、2、3、4、5、6あって、ここの、どこにどう移動するかっていうのを分からないと、どうやって移動していいんだっていう話になっちゃうからね。シャルル・ド・ゴールは結構めんどくさいと思う、知らないと。知ってると大したことないんだけど、知らないとシャルル・ド・ゴールは絶対あれ大変だと思う。特に2。シャルル・ド・ゴール2。うん、第2ターミナル。うん。いや、地下通路とかあってね、もうそれがどこに通ってるとかもう頭に入っちゃってっからさ、こっちなんかはさ、しょっちゅう使ってる私なんかはね、私みたいな人はね、そうするとそんなにめんどくさくないんだけど、走ってもね、走ることになってもいやーめんどくせえなと思うぐらいで、私も走ったことありますよ、シャルド・ゴールは。なんかうちの家人とどこ行くときだっけかな、どっか行くときにそのなんかバウチャーを空港でもらわなきゃいけなくって、その旅行会社からのね、受け取らなきゃいけなくって、どこ行くときだっけあれって、あれはどこだ、モーリシャス行くときかな、そうだモーリシャス行くときだ。でそしたらこれを受付っていうか、その空港の普通のカウンターとか行ったら、これはどこどこに行って、これバウチャーもらってこなきゃダメだって言われて、それどこだっつって、どこどこにあるっつって、その全然その2のターミナルの自分たちがいるところと、こういうこうなんていうのかな、環状線になってて、こっちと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 建物があって、その反対側のここにあるみたいなこと言われて、ここ道路なわけよね、突っ切れないわけよ歩きで。そうすると地下道があるんだけど、1階だから2階にいた自分たちは地下まで降りて、地下道を通ってこっちに上がってって移動しなきゃいけなくって、走ったよ。それで時間間に合うね、やべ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 っつって、でもまあとりあえず受付のところには顔出してたんで、じゃあ君たちが戻ってくるまでは待ってるからっつって、うん、その時バス遅れてさ、本当にギリチョンだったんだよね。で私たちギリギリで乗れたんだけど、その後に到着した家族は確か
なんであの人たち遅れたんだろう、わかんないけど、なんか乗せてもらえなかったみたいな感じだったけど、ファミリーがもう閉めちゃって、私たちはもうほら一回顔出してたからさ OK だったけど、あの人たち乗れなかった気がするの。乗り換えいつでも必死。うん、でもあんまり乗り換え時間が長いのもね。でも結構フランクフルトとかってさ1時間の乗り換えとかだったりとかしない、時々パリはあるんだけど、そういうの1時間乗り換え確か。うん、ギリギリだよね、1時間だとね。イタリアから到着したところでもう空港職員待ってて、もうダッシュだったから、どこからどこか覚えてない。あー、じゃあ空港職員が待っててくれてのもうダッシュだったらいいよね。自分たちでもうダッシュは結構きついよ知らないと。でうちの旦那の方が慣れてないから、私の方がほら慣れてるからさ、だからガーッと走ってさ、あっちまで行って、ここ行って、あっち行ってみたいな。うちの旦那なんかどこ走ってるかちょっともわかんないみたいな感じで、私についてくるだけみたいな、うん、あれだからほら、どうせあの方向音痴だしね。うん、はい、わー、遅刻 CF さんこんばんは、7000人おめでとうございます、ありがとうございます。 CF さん、あのどんどん書き込んでくださいね、 CF さんいつものようにね、うん期待してるよ、はい、トントンさん、上空の渋滞で飛行機が遅れたのよ。あー、それはもうじゃあ向こう側のあれだね、せいだからね、そりゃそうだよね。うん、上空の渋滞ってことはだって降りる先のあれでしょ、問題でしょ、結局はシャルル・ドゴールの問題ってことだよね、それね。うん、完成の問題でしょ、ね、どういう理由でみんなが遅れて、あの夏降りるのが遅れたかたのかどうか分かんないけど、ようようにしてそういうのつなあれだよね、空港の完成の問題じゃないかな、やっぱりね。うん、学生のツアーだったからね、添乗員付き。ああ、なるほど、うん、添乗員さんがいるんだったら安心だね、そういうのはね。添乗員さん付きの海外旅行って行ったことあったっけ、私。行ったこと1回、1回しかない。添乗員っていうか、そのなんていうの、そういう添乗員さんがついて回るような、集合時間がうんたらかんたらとか、そういうような海外旅行は多分ね1回しかしたことないんじゃない、私。ないわ、ないわ。うん、1,2,3,4,5、はい、マリアさんこんばんは、7000人突破おめでとうございます、ありがとうございます。今日はね7000人突破って言ってもね、なんか別に特別なことないんよ。うん、いつもと同じ感じ。うんいつもと同じ感じいつもと同じじゃんっていう話なんですけど、まあまあまあ楽しんでってくださいよ皆さんね、楽しんでってくださいよ本当に。そう、スイス上空の問題。スイス上空の問題、何、スイス上空の問題って。スイスってなんかあれなの、飛んじゃいけなかったりとかするの、なんかスイス上空の問題なんだろう、めんどくさいのかね、あの辺やっぱりスイスがよくわかんないけど、あんまり通らないからスイス多分。そういえば昨日の話題、ルワンダの話、ブルンジに1年ほど住んでましたよ。2020年大統領選で警戒が厳しかった年でした。あー、そうなんだ。へー、ブルンジね、私も全然詳しくないんだけどさ、ブルンジに関してはどういう国なんだろうと思って、まあ一般的ないわゆるあのイメージのアフリカの国なのかどうかもちょっとよくわかんないけど、ルワンダと似た感じなのかね、そしたらね。うん、トラフィック起きやすいんだって。まあ起きやすそうではあるけどね。でもスイスか、いつも私だってシャルル・ド・ゴールから出るなり、降りるなりするときって経路としてはもっと上から降りてくるから、スイス側から入るってことめったないんだよね、パリ。アジア路線でパリに降りるときってスイス側から来るってことはほとんどなくって、だいたい上から降りてくるよね、ほとんど。北東の方向から入ってくるからね。そうなんだ。でもイタリア、そうか、イタリアとかドイツもでもちょっと上方向からって感じになるか。スイスは通らんな、ドイツから来るときは。なるほどね。じゃあイタリアあたりからだとそうなのかな。
イタリア、イタリアって私でもローマしか行ったことないからな、どうやったって言ったかも全然わかんないや。いやでもね、飛行機乗ってどっか行きたいわね。でも最近ね、年取ってから飛行機もなんかね、長距離辛い感じがしてきたね、なんとなくね。その時間的なっていう感じじゃなくて、やっぱり疲労がね、うん、なんか短い路線だったらいいんだけど、3時間ぐらいまでのでもさすがに長いのはなんかやっぱ疲れるんだなって年取ってくると思うね。マイル溜まってないよ別に、全然。だって年に今1回も帰らない。前は毎年帰ってたし、で旅行行く時だってほら、提携しているところだったらさ、マイル貯められるけど、そうじゃなかったらね、全然もうダメだしね。なんか私なんかよく使うのがさ、もう本当にこう本当にさ、自分の趣味だからしょうがないんだけどさ、私 JAL あんまり好きないわけよね。 JAL あんまり好きないでしょ。どっちかってアナのが好きじゃん。だアナ使うじゃん。だけどさ、それ以外に路線がないとエールフランスなわけよ。でエールフランスと JAL っていうのはさ、コードシェアしてるから一緒なんだけど、グループ的にはね。でもアナは別じゃん。全然たまんないんだよこう別れちゃってるから全然たまんない。うん、ルワンダは発展してると聞いたけど、ブルンジは最貧国の上位にいるんで、想像通りのアフリカの国でしたよ。だよね。ルワンダはさ、あれからすごいさ復興してさ、ルワンダ人って結構真面目でさ、清潔好きでさ、道路とかも汚くないし、だからあの動画でも書いたと思うんだけど、あの女性が夜一人で歩いても今大丈夫な状況になってるっていう。ルワンダは結構民度高いっていうかね、うん、あれだけど、民度高いって言ったら他の国がどうなんだって話になっちゃうけど、でもそういう国だからすごい発展遂げてんだよね。あの事件のあったあとすごい復活して、うん、だけどブルンジはそのままだよね。最貧国だよね本当にね。うん、あたたあ、ちょっと待って、あたたたさん、はじめまして、いきなりですが違ったらすみません。ある方の動画にご主人と登場されてませんか？出てませんよ出てません出てないですよ、うん、え、どなたの動画かしら。あのうちの家人は動画には出てないですよ。出てない出てない。ご主人と登場されてませんか？ないね、ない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 、うちじゃないですよ。そしたら、うん、違いますね。あ、なんか似てる人、似てる人いました？雰囲気似てる感じ、うん、大丈夫です。それ大丈夫ですってことないけどさ、私じゃないわ。うん、出てない出てない。うん、そうそう、な、なに、そういう動画があったんですかね。うん、3,4,5 出てないと思うよ。出てないよ。うん、出てないですよ。わかりませんよ。通りすがりで後ろはなんかあの通ってた。そういうのはもしかしたら。あるかもしれないけど出演依頼をいただいて、それで出たとかね。あとは友達のにさっくりと写って、一緒に写ってたとか。ないっす、ないっす、ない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 はず、ないないです。はい、1,2,3,4,5。チャーリー・ブラウンさん、こんばんは。デミクさん、おめでとうございます。ありがとうございます、チャーリー・ブラウンさん。ねえ、お久しぶりです。ねえ。なんか、あれよね、最初の頃から、こう、なんていうのかな、来てくださってる方をお見かけするととっても嬉しいです。ここまでデミクは成長しました。ありがとうございます。っていう感じ。本当にありがとうと思ってますよ。本当に、本当に。スーパンダさん、あ、ちょっと待って、これはソウパンダさん、スーパンダさん、どっち？フランス語読みしちゃうとスーなんだけど、ソウパンダさん、こんにちは、7000人おめでとうございます。鍵ならひっそりこっそり応援してます。ありがとうございます、本当にありがとうございます。はい、ね、本当ありがたいわ。もうね、7000人ね、結構ね、実はね、言っちゃうとね、6000人から7000人って結構時間かかったのよ。で、結構時間かかった感じがするのね、私的には。うん、結構時間かかった、うん、でも7000人超えたらまたパパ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 って幸せなことに、皆さん、すごい登録者様がね増えてくださって、本当にありがたいなと思って、本当に。でね、ちょっと待ってね、今ね、確認するよ、ちょっと確認するよ。今何人、今ね、7298人なのね、今ね。
7298円、あと2人ポチッとなしたら7300人になるよ、うん、でもさっき7000、あれ7299人だったんだけどね、あれ1人減っちゃったわよ、あれどういうことどういうことどういうこと、ポチッとなってこうどなたかしてくださったら多分ね7300人いくのよ今日、うんうんうん、あ1人増えた早速ありがとうございます、ポチッとなしてくださった方ありがとうございます、本当に浜さん、ご飯そろそろできる、セロリとキノコ類と鶏肉のトマトソースにピリ辛、美味しそうっすな、美味しそうっすな、いいな、セロリいいね、セロリ私セロリ結構好きよ、うん、まあうちの家人は嫌いなんだけどさ、うん、かわちゃんこんばんは、おめでとうございます、ありがとうございます、もうポチッとしてるしな、そうなんだよね、もうポチッとしてる人がきっと多いと思うからさ、うん、本当にもうあと一人、あと一人ポチッとなしてら7300人だ今日、うん、よろしくお願いしますめったに言わないんだけどさ、そんなこと私はさ、うん、たまにはでも言ってもいいかなと、こういう時ぐらいね、1234もう一個、うん、ね、さあじゃあちょっとこれ一つ編み上がったら1、2、3、あ、これいいのか、4、全部で4つだからね、はい、サブアカでポチッとしてきたぜ、マジか、サブアカでもしてくれた、本当ありがとうございます、いやちょっと浜さんありがとうございます、どこどこポチ、え、どこポチってあれですよ、このどっかに出てるでしょ、どっかに出てるでしょ、何登録ところ登録んとこよポチッとな、ありがとうございます、7300名様超えました、ありがとうございます本当皆さんありがとうございます、あ、これでこれであれですね、なんかこうこうなんか一個乗っかった感じがするわ、またありがとうございます、本当にスピネルさん遅れてしまった、7000人ありがとうございます、あ、ドッパーおめでとうございます、ありがとうございます、イエーイ、ありがとうございます、7300名様になりました、本当にもうねね、ちょっとずつちょっとずつね増えていただいて本当にありがたいと思ってますよ、ね、本当にね、本当でもねここまで本当にね自分続けてると思わなかったっていうか、結局私きっと底辺 YouTuber でみんなにあんまり知られることもなく、登録者数が、1000人も超えないまま、なんかそのうち上げなくなってやめてくんだろうななんて思ってたね実は実はちょろっと思ってた、うん、ちょろっと思ってた、うん、いや本当ここまで伸びたの皆様のおかげです、本当にありがとうございます、はい、あ、パチパチパチ、皆さん本当ありがとうございます、はい、CF さん、ああ、その手があったか、サブアカおめでとうございます。はい、ありがとうございます。本当に。あ、パンコさん、ありがとうございます。ねえ、ねえ、本当にね、もう、今回、だから、7000名を突破してからすぐに本当はライブをやりたかったんだけど、実はね、じゃあね、ここでまたね、宣伝しちゃいますよ。実は来週の火曜日にもライブやります。はい。デミコさんの話し方が大好きなの、ありがとうございますね、え、本当に、うん、そう、来週の火曜日も実はライブやります、で以前からもうずーっと言ってたね、ずーっと言ってた、え、あ、ほうみきさんナイスパー、ありがとうございます、本当にどうもありがとうございます、感謝しております、本当にナイスパナイスパありがとうございます、はい、七色さん私は結構最初の方から登録してみてたよ、本当ありがとうございます、うん、ね、趣味と実益を兼ねて末永く頑張ってほしいですね、そうですよね、まゆみさん、私もだからさ好きでやってて、これも好きだし編み物も好きだしさ、喋るのも好きだしさ、だから最初のコンセプトはとにかくみんなが一緒に編み物をやって、なんつうの、喋りながらわーわーキャーキャー編み物やってる雰囲気をなんつうの作りたかったんだよね、うん、そう、そんな感じ、そう、それはなかなかいけてんじゃないかなって、お、CF さんそれサブアカ、へえ、ナイスありがとうございます、はいそう、そんな感じで始めたやつだから、で次の来週のその火曜日のライブはちょっと早めの日本時間の8時半からやる予定でいるんだけれども、ですね、そちらはね
まあ、ほんとね、ほんと片付いてから、全部片付いてからやりたかったんだけれども、もう、片付かないからしょうがないと思って、うん。だからもうね、引っ越し記念ライブをね、数ヶ月遅れの引っ越し記念ライブをやります。はい。で、今は、今日はこうやってね、普通にここの自分のあのデスクの上でライブをやってるんだけど、いや、今日でもちょっとさ、なんかライトが足りないよね。ライトつけてるんだけどさ、なんかちょっと今日曇りでさ、あんまりあの、色がちょっと、あんまり良くないよね、本当にね。で、来週の場合は、このデスクじゃなくて、はい。デスクじゃなくて、サロンの方でね、はい。やります。あの、引っ越し記念ライブっていうことで、やりますけど、ゲスト来ます。はい。はい。ゲスト来ますんで、皆さん、ぜひいらしてくださいね。うん、どうやってやろうかなってすごい考えてるんですけど、来週ももちろん、やりますけれども、ゲスト来ますんで、はい。あの 生でトークが聞けるあの方と、はい、ね、で引っ越しライブだからちょっと家の中の様子とかも見せたいんだけれども、あのなんていうの、あんまりバーッとは見せられないかもしれないからっていうのは、いろいろなものがまだ出っ放しだったりするんでね、うん、だから全部は見せられないかもしれないけど、まあ私いつもだからこんな感じで、作業してますよとか、普段はこうやってここで食事してて、ご飯こんな、キッチンこんなで、サロンこんなでっていう感じでお見せするかもし、お見せするかな、多分ね、うん、そんな感じになると思うんですけど、うん、はい、ゲストといえばそうね、はいはい、現地時刻ではこちらでは1時半、パリで1時半かな、だから、うん、これでやりますんで、ぜひお時間ある方は参加してみてくださいね。はい。ひとみさん、デミコさんが靴下の同時編みして感動しました。こんな編み方があったのかと、今は何でも楽しく編めてます。ね、私もだってさ、あれですよ、それまで同時編みなんかしたことなくって、で、この動画を始めてから初めて同時編みに挑戦したら、やっぱ同時編み、慣れたら同時編みの方が楽だわね。うん。シャワールームの出っ張ってた洗濯機が収まったのか気になる。いや、収まってませんよ、だって。ははは。ほな、収まってるわけないじゃないですか。全然シャワールームいじってないもんだって。いじってたら収まってるかもしれないけど、うん。まだ全然いじってない。うん。うん。だから、全然収まってないよ、それ。まあ、それも見たきゃ見せますよ、全部。だから、あと1週間で片付けられるとこね、片付けなきゃいけないのよ。そうなのよ、うちは。もう、本当に。うん。そう。ちょっと今何時？今3時。3時半ってことは初めて1時間半。あ、じゃあちょっとおやつタイムにする？ね、ちょっとおやつタイムにしようか、そろそろね。うん。いや、おやつタイム。今日。昨日の動画見て、ん？って思った人もいるかもしれない。今日ね。これね。じゃあちょっと片付けて。おやつをピロゲーしながら。じゃこれちょっとこうやって、この辺に置いとこうか。ね。こうやって、この辺に置きながらね。はい。で、まあ今日話そうと思ってたこともあったんだけどさ、まあそれをちょっとおやつ食べながら話すかどうかもちょっとわかりませんが、ちょっと一服。はい。はい、まだ出っ張ってるよ。はい、それ見て楽しんでくださいよ。タケノコの里食べよう。あ、そうだ、タケノコの里ね。そう。こうやって作ったじゃん、こうやって。ね。作ったじゃん。タケノコの里だの、こうやって作ったでしょ。これね、一応ね、その前の試作品っていうのがあってね、それにちょっと今日はね、お見せしようかと思いますよ。はい。お見せします。まずね。これまず、タケノコの里で作ってみたやつ。ワンサイズ大きいんですよ、実はね。で、これ筋入れてみたの。全然なんか違うなっていう感じ。うん。ちょっと違くない？なんか。で、これボツになったの。で、タケノコはね、ほぼ同じですわ。でも一回り大きいの。でも大きすぎて、ボツになったの。こうやってね、結構ね、頑張ったよ。頑張ったんだよ。うん。でももったいないから、あれだよ。そのままにしとくけど、こうやって一緒に入れとくけどさ、こうやってさ。はい。じゃあ今日、タケノコの里と、キノコの山をおやつに用意した人はどれぐらいいますか？うん。いますか？どれぐらいいますか？うん。いますか？うん。あ、達筆？ありがとうございます。うん。一応ね、お習字やってましたよ。お習字って言うと、習字やってる人に、習字っていうか、なんだ、なんて言わなきゃいけないんだっけ？書道か。書道って言えって言われるんだよな。かすれてるけどね、かすれてんだもん、しょうがない。あれなんよ。これはね、筆ペン使ったからしょうがない。
インクがちゃんと、インクってか、あの、墨が出てこないんちゃんと。今もう、ちょっと乾燥しちゃってね。普通に筆使ってもいいんだけど、あの、筆が、あの、ちょっと上の方にしまってましてですね、すぐに出せない状態だったんで、で、これ準備したのは、あの、ライブ始まる10分前です。これ書こうと思ったら、ちょっと上から出すのちょっと時間なかったんで、あの、しょうがない、筆ペンで書いた。手に入らない、手に入らない、スーパンダさん手に入らない、何、タケノコの里キノコの山手に入らない、おやつ何作ったの、あ、じゃあ見せますよね。私昨日の動画見た方どれぐらいいるかな、私が昨日出した動画ね、あれ最後にほら、 あれ食べようっつって、ライブの時分かるよって言ったやつあるじゃないですか、あれで実はおやつ作ったんですよ、おやつ作ったの。今日何作ったかっつうと、まあ皆さんちょっとのんびり過ごしてくださいよね、のんびり過ごすから、まずはお昼にタケノコの里食べたよ。中長編みと長編みの部分ガン身で食べた。いいね、直樹のさん。いいね。はい、まずお茶入れましょう。ね、お茶入れましょう。本日のお茶。本日のお茶。これ顔が映るかちょっと避けておいて。やばいな、これ。顔がマジで映るんだよな。はい。本日のお茶なんですけど、こうやってやっときゃ映んねえかな。こうやってやっときゃ。ね、ちょっともう、シャチブがついてしょうがないんだけど。本日のお茶はですね、この、ダローザという、なんつったらいいんだろうな、 AP3 フランセーズって言えばいいかな、スーパーさん、チョコ溶けちゃう国どこさ、どこさ、どこにおんのさ、ねえ、どこよ、いいな、チョコレート溶けちゃう国、羨ましいな、あったかいとこってことでしょ。ダローザっていう、これはパリにある、あのあれですよ、エピスリーって言うんだけど、こっちだと日本的に言うと、なんだろう、お惣菜屋さんとかって言ってもいいかな、お惣菜屋さん、でもお茶とかも売ってんのよ、お茶とかいろいろ売ってたりとか、ちょっとした、お惣菜みたいなものも売ってたりとか、まあそういったエピスリーって、いわゆる、なんつったらいいんだね、日本語でスパイス屋っていうの、エピスリーって言ったらわかんないけど、なんかそんな感じのお店、ちょっといいお店でございますよ。そこのヴェルヴェン、モントシトネルチオルっていうことで言ったら、だから、ハーブティーだね、ハーブティー、バーベナとミントとシトロネルっていうのとチオルっていう、これ日本語でなんていうのか分かんないんで、あードバイか、ドバイはそりゃチョコ溶けるわ、ドバイ、ガーシーってことガーシーってこと、あ違うか、はい、でこれがまたね、私にお気に入りなんです、この4つのミックスのダローザのこのハーブティーがすごいお気に入り でもう最後1個しかないんですわ。でこっち側に入ってるのはこれ別に安いやつです、テベールね、緑茶、ビオ、モントドゥースね、あのミントティーの安いやつ、ビオのやつだけど安いやつ でこれもあと1個しかないんですよ、今度買いに行かなきゃいけない、はいはいはい、というわけで今日はね、こちらのお茶を、そう、あのビニールっていうか、このこれに入ってから一緒に入れちゃってるんだけどさ、ね、じゃあだけ一緒にしないわよって話でね、これ今日はこれをちょっと飲みたいと思います、久々に、まあ、ラスト1だからさ、こうラス1だからさ、もうさ、もったいないなと思ってさ、で開かねえよ、こっちはさ、こういう袋がさ、まあ絶対開かないんだわ、こうやってどこやっても、日本ってどこやっても開くじゃん、こっちはさ、こっから開けてって印ついてたって開かないからねって言ったら、ちょっとどこだ、ハサミ、ほんと開かないんだよこっちの、親切丁寧な日本とは違ってね、はい、これ開けてね、これがね、ほらちょっと見て、高級感あるでしょ、ちゃんと布なのよ、布、はい、布、今日はこれをいただきたいと思います、はいはい、ドバイか、おやつは無印の豆乳ビスケット、七色さん、コオロギクッキーじゃないの、違うの、コオロギせんべいじゃないの、大丈夫、コオロギじゃない、そう、あ、コオロギ話ちょっとね、私偉いなと思っちゃった、ハンガリーとさ、イタリアがさ、EU がほら OK したでしょ、昆虫食だけど、イタリア、おっとっと顔が映るよ、よし、これやめとこだけどイタリアとハンガリーは国の法律で、あれだよ、制限することにしたよ、ある意味禁止だね、で、あの小麦粉に混ざらないように、 自国の小麦粉、イタリアはね、自国の小麦粉と混ざらないように、分けるのと、スーパーのその売り物のところ、売るところの、あのあれをね、こう混ぜないように、もう昆虫食のところは昆虫食のところでこうまとめて、あの別売りするって、で、
なんだっけ、あとイタリアで禁止になったな、パスタとピザにコール、あの昆虫は絶対使うなって禁止だってさ。えらいね、イタリア。ハンガリーの詳しいことはわからないけど、うん、ハンガリーもその保守的な国だからね、だからそういうのしっかりしてんだと思うわね。でイタリアはね、やっぱり食の国で自分たちの食文化守りたいからってね、ことだと思うけど、フランスどうするんだろうと思ってね。あの高級フランス料理店でさ、どうするよ、あのコオロギの天ぷらですとか言って出てきたら困っちゃうよね本当にフランス料理で天ぷらとか普通にやりやがるからね、こっち最近ね、うん、あの出てきたら困っちゃうよね本当に。いやでもまああれだよ、昆虫食の話はね、もう、まあ、コオロギに限って言ってもそうなんだけどさ、本当やばいからマジで、うん、うん、まあそれはまた今度ね動画でね話そうと思いますけど、私の専門的な知識を一部晒して今度語ろうと思いますけれどもね、うん、ちょっとね専門の話になっちゃうんで、聞いてるとんって話になっちゃうかもしれないけど、まあちょっとその辺の話も交えながら、今度そのそういった話もまたしようかなと。ちょっと昨日さ、だからさ、データをさ、データっていうかその情報を整理するためにさ、ちょっといろいろ調べたんだよね、うん、そしたらさ、私が学生の時にさ、その勉強した言葉がいっぱい出てきて、一瞬にして辛かった日々を思い出すっていう、なんつったらいいの、こう、ああ私これすっごい覚えたとか、この言葉が出たらもうこの言葉みたいな、もうつながってんの脳みその中で、それがババババババって出てきてさ、やっぱりさ、もうね、何十年経ってからも経っても、あの時にこう何回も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 繰り返すように頭の中に叩き込んだ知識っていうのは、普段生活してるところで忘れてても考えなくても、パッとその文字面っていうか字の並びを見た時にボンとその次に来る言葉っていうのがダーッと出てくるもんだなと私は本当に思ったうん、本当にそう、フラッシュバックみたいなもんだけどね、本当にね、はい、あら呼び出し、いってらっしゃい黒羽さん、黒羽さん、はい、はい、さあみんなどうなってるかちょっとコメント、うん、戻るよ。飲み物は健康ミネラル麦茶、ミネラル麦茶ですね、はい、開かないわかりますわ、スーパンダさん、あ同じですかやっぱり開かないよね普通にね。ぬののなんてお目にかかったことないわ、え本当、日本でも高級店ではそういうの使ってそうじゃない、そんなことない。 CF さん明日ローソン行こう、今私は古代米、せんべいを食べてます。そうなの、古代米ってどういうやつ、チャルっぽいやつ違う、うん、口から足がはみ出たら嫌だな、あで出るよ普通に昆虫食べたらあのね、これだけ言っとこうか、じゃあね、ね、これだけ言っとこう、昆虫で食べていいものはね、今までいろいろ昆虫ってみんな絶対食べてきたと思う、あの試してきたと思う、でもこれ言ったらね、実は聖書にも書いてあるほど、だからなんでねカトリックの人たちがこれを勧めるのか私はよくわからないんだけれども、聖書にも書いてある、昆虫で食べられる、その羽がついて足が節足動物じゃない、言うわけ、節足動物で食べれるのはイナゴだけだそうです、やっぱり聖書にも書いてある、他の節足動物は食っちゃいかんと、うん、食えるのはイナゴだけ、はい、わかりますね、日本はイナゴ食べますね、ちゃんとわかってるってことですよね、え、まあそれ以外の話は今度またしますけど、はいはいはい、うん、はい、無重視のバナナバームクーヘンも美味しいよ、あのバームクーヘンいろいろあったじゃん、なんか無印のさ、なんかこういう棒のやつみたいな、いろいろ種類なかったっけ、あれ美味しいよね、フランスイギリスからの輸入品が多いからどうなるか気になってます、コオロギどうなんだろうね、わかんないけど、だからフランスも食文化守りたいってなったらイタリアに同調すると思うけどねって私は期待してんだけどさ、うんうん、わかる、トントさん、私息子が授業でプログラミングやってて質問されたらブワーと思い出したもん、そうなのよね、普段はさ全然さそんなの頭にさあんまりないのにさ、その言葉を見ると、だからさコオロギでさ問題になってるのってさ、こう牙方形成菌っていうのが問題になってるわけよ実はね、牙方形成菌って言われたらバッともう菌の名前が出てくるの私の頭の中で、うん
面白いことに本当にバッと出てきて、もうバッバッバッて、だってこれこうだしこうだしこうだしとかね、で教科書のこの辺に載ってたぐらいのところまで思い出すんだから怖えと思って脳みそ怖え、うん、繰り返し繰り返し入れた情報ってこう教科書のあの辺に載ってたとか、もうこんな分厚い教科書の120何ページあたりみたいなさ、そういうのまで覚えてんね、うん。サソリは中の国でよく食べたんだけど、サソリは食べるとこあるね、うんうん、サソリってなんだろうね、虫かなやっぱりあまり考えたことないけど、なんだろう、甲殻類かな、なんだろう、うん、ウータン、あたいは今ようやく旦那さんと夕飯です、コオロギではありません、コオロギじゃないっしょさすがに、さあじゃあ今日のおやつです、はい、おやつをお見せします。何かっていうとですね、あの久々に実はですね、クッキー作りました、ダン、クッキー、あのね、これは、大量に作ってあるようですけれども、おととい作ったんですね。おととい作って、おとといと昨日と今日3日目ですわ。ね、3日目。10個ぐらい食べました。はい。10個ぐらい食べましたもん。うん。なので、まあ、ちょっと減ってます。でも、まだそこそこあるんで、今日私が食べたところで、うちの家人明日の夜帰ってくると思うんですけど、まあうちの、家人の分もちゃんとあるよということでね、まあ今朝ちょっと送っといたんですけど、写真をね、喜んでました。はい、うちの、家人はこれ大好きなんでね、うん、これチョコとレーズンの入った、何て言ったらいいの、ドロップクッキーって言って、こう手でこねてこうやって形成するんじゃなくて、もうこうやってスプーンでこうやって落としていって、そのまま焼くっていうやつなんですけど、そう、チョコチップレーズンクッキー、そう、チョコチップレーズンクッキーっす、はい、これをねボリボリ食いながらちょっと今日やろうかなということで、はいね、このお茶を、お茶っていうかこのこれを飲みながら、こうなんちったらいいの、このハブチ、うん、アーモンドプードルは今回入ってません、うん、小麦粉と砂糖と卵と、あとだからチョコチップと、待って、最初にバターか。バター入れて、砂糖入れて、卵入れて、小麦粉入れて、チョコチップと、レーズン。で、これが、時々、これが、くるみに変わったりもします。くるみがある時期は。まあ今もあるんですけど、くるみね。じゃあちょっといただきます。これ幸せそう、幸せのなんか象徴みたいだよね。こうやってガーって入っててさ、こっから直接食べるっていう。いただきます。いただきます。うん。うん。うんうん。うん。もう、手作り。これね、甘さ控えめなんですよ。激甘じゃないから。だから、ちょっと小腹空いた時につい手出ちゃうんだよね。だから、昨日から、一昨日からか。一昨日から10個ぐらい食べちゃったんだけど、この前通るたんびに、このカゴの前通るたんびに手が出るみたいな。うん。そういう感じ。うん。うん。この時間はもう食べないので。まあそうだよね。遅いもんね。うん。うん、サクサク。で、中は、ほんのりしっとり。10日後。そうじゃない？多分。これなんかのあれだよ、きっと。クリスマスになるとさ、いろいろなものをこう交換するじゃない、プレゼントって。で、食べ物系のプレゼントとかもよくするのよね。で、ここにだから、フォアグラとか、テリーヌとか、そういったものをこう、缶詰とかね、そういった、をこう、瓶とかね、そういうのを乗っかってて、うちの旦那の、両親とかそういう人がからもらったやつの多分カゴを取っといただけのものだと思うんだけど、うんうん、ハマさん、私は晩ご飯ごちそうでした、お薬も飲みました、よし、はい、うん、ラードでも作るよね、ラードで作ったことないけど、ラードで作るとなんかどう違うのかな、なんか味的にはどう違う、ラードで作ったことないよ私、わかんないや、手作りクッキー。手作りクッキーはやっぱり甘さをさ、自分で調節できるのがいいじゃない？うん。だから私は、カゴはさすがに甘ないよ、これは。うん。うん。
で、さ、なんかレシピがあって、で、それで甘すぎたら自分で減らせるじゃん。クッキーとかそういうのは。膨らませるやつはあんまりちょっと、あれだけど、分量変えられないかもしれないけど、大きくはね。でも普通に書いてある、私普通のレシピで書いてあるやつ、だいたい 10% ぐらいは減らしちゃうね、砂糖ね。うん。うん。まゆみさん、今日はハムチーズ玉ねぎパン焼きました。ハムチーズ玉ねぎパン。日本のお惣菜パンみたいなやつ？それ。うん。パンダさん、明日の朝用に抹茶マーブルパン仕込んでます。すごいな。パンすごいね。私パンはあんまり作んないな。あ、作ったことあるけど。一時期うちの家人がハマってたけど。あのさ、ね、お惣菜パンだよね、それね。うん。こっちってさ、パン焼き器っつうのがあんじゃん。まあ日本もあるけど。で、あれを欲しいって言うんだわ、うちの家人がね。でさ、ご飯の炊飯器よりもちょ、まあ、一人回りくらいでかいみたいな。うちの炊飯器は小さいからなんだけど、どこに置くんだよと思ってた。ほんな、毎日作るんかよって。自分で毎日作るんだったら毎日とかね、自分で作ってくれるんだったらいいけどさ、だって材料入れて置いときゃ次の日にはできてるって言うからさ、いや自分でやってよそれって、私やんないよって私やんないよって、ご飯は炊くけどパンはやんないよみたいな。うん、ね、うん、うん、うん。ハマさん、私は砂糖半量でもまだ甘い。そう？うん。あの、ものによるんだよね、お菓子も。あんまり減らしすぎると膨らまないとかさ。あとは例えば、あの、うちはさ、ジャムをよく作るんだけれども、ジャムを作るときは、やっぱり、うち大量に作るから、砂糖それなりに入れないと、あれ、保存用の、保存用に砂糖入れてるわけだから、砂糖少なすぎると、すぐダメになるから。うん。だから、1週間以内にすぐ食べる用で作るんだったらいいんだけど、ジャムなんか作るときはもうがっつり入れないと、分量近く入れないと、ちゃんとした。だから、うちは常に砂糖大量にあるよ。あんまりね、白砂糖良くないって言うけどさ。うん。いや、毎日毎日砂糖を大量に食べてるわけじゃないから別にいいかなと思って。ハムチーズいいよね。うん。豚のハム憧れ。ま、ドバイに住んでたらそうだよね。豚のハムなんて売ってないよね。あれ焼いた後洗うのがめんどくさいよ。何を焼いた後？ちょっと戻る。ラード使ったやつってこと？そう、ジャムの時はカビちゃうよね。でも、カビても別にパン焼き器か。うん。焼いた後洗うのがめんどくさいよ。そうそうそう。洗うの誰だって話なんで、うち洗うの私だからさ。うん。そう、ジャムの時はね、カビちゃうけど、カビもなんだろう、中に浸透してなきゃ、カビるとこだけ取ればジャムは平気なんだけどね。うん。全然。食べれちゃうんだけど。パン焼き器。心配だったらもう一回火通しゃいいの、ジャムは。うん。カビなんてあれだから。一回沸騰させちゃえばまた、あれだから。大丈夫だから。うん。かさちゃん、てみこさん、皆さん、こんばんは。いらっしゃいませ。ありがとうございます。はい。パン焼き器ね。大概みんなすぐ飽きるらしいよね。でしょ？なんかうちの家人だって絶対飽きるだろうと思って、そんな、絶対毎日作ったりしないよと思って。毎日とかね、もうしばらくやったら飽きると思うんだよね。うん。だってさ、私がさ、ご飯炊くのはさ、あれはもう習慣じゃない？で、飽きるとか飽きないとかの問題じゃないじゃない？日本人のご飯炊くっていうのはさ。うん。ホームベーカリー。だから毎日本当に作る人だったら、いいかもしんないけどさ、そうじゃない、それが習慣化されてない人が今更パン焼き器買ったところでやるかっていう話でね。うん。コネと発酵までやってもらってる？
まゆみさん、うん、焼くのは自分で焼くってこと、すごいね、偉いね。七重野さん、中学の時にでっかいタッパーにクッキー焼いて持っていくと、野球部、サッカー部、バスケ部男子が群がってきて、あっという間になくなった。何それ、自慢してんの自慢それ。自慢ちゃうのみたいな。うん。クッキー、でも手作りものって男の人好きだよね、やっぱりね。女の子は手作りでなんか持ってきたりすると、わーっつってさ、ね。みんな、割と好きだよね。うん。うん、かさちゃん、カビ大丈夫説。あ、カビ全然大丈夫だって。うん。心配だったら、一回こう沸騰させりゃいいね。カビほんとマジ大丈夫だから。火通せば。うん。カビでしょ？カビって真菌だから、あれよ。42度以上のお湯かけたら、お風呂とかでも死ぬんだからね、基本的にはね。でもその後水分拭き取んないとダメだけどね。うん。そこに生えてるカビが死んだとしても空中にいっぱいカビの胞子って飛んでるわけだから、だからそれをきれいにしたところで水分取らないとまたずれて生えてくるから、うん、でも死滅させるためにはもうあれよ、普通にもう50度ぐらいのお湯だったら普通に死ぬわ。うん、パンに凝った時期もあったけど、その時代はもう過ぎた過ぎたから、はい、いわゆる根っこはビカって再加熱しないとカビ？あ、熊助さん、そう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 、再加熱した方がいいよ。うん、でもね、カビなんてね、食ったって大したことないんだよ、少量食べたかって。うん、はっきり言ってその胃酸の方がもっと強いから大丈夫よ。みんなお腹壊すほどのことにならないわよ。だってだってそんなこと言ったらさ、あれだからね、チーズなんてカビだらけだからね。うん、うん、大丈夫よ。本ベーカリーは危険。ハマって家族みんな太った。へえ。洗うのは夫の仕事です。パンダさん、いいな。成形と焼きはオーブンでやります。あ、そっちの方が美味しく焼けるのかね。自分じゃなくて自分や友達の分がなくなっちゃったってお話。ああ、そうなんだ。うん、全部持ってっちゃったの？いちごあったんだ。食べよう。いいな、いちご。いちご、そうか、もういちごの時期だもんね、言ったらね。うん、ここの屋さん飲み込んでから喋るよってね、うん、すいません。クッキー美味しく焼けたことない、いつも焼きすぎちゃう。うん、ちょっと足りないかなぐらいで出した方がいいよ、クッキーは。うん、うん、焼きすぎるって本当にクッキーって色つき始めて本当に1分で全然違うから、色変わっちゃうから、オーブンの都合によって。なのでこれは今回だから、実はですね、クッキーの動画撮りました、作る動画。うん、それちゃんと明日公開しますんで、その様子見てください。はい、クッキーは1分過ぎると、オーブンによってはすごく早いやつはもう1分だけで色が全然変わっちゃうから、自分とこのオーブンのその癖を見極めないといけないんだけども、ちょっと足りないかもなぐらいの色が、うちなんか結構薄いでしょ、もうちょっと焼き加減がついた方がいいなって思ってから30秒ぐらいで出した方がいいかも。温度にもよるけど、何度で焼いてるのかしら、何度で焼いてる。クッキー作ったことない？簡単ですよ、もう。準備始めて、この計量し始めて、オーブンに突っ込むまで30分で十分なんで。うん。かさちゃん、この前、原木椎茸を A コープで買ったら、アワビの歯ごたえと味がした。すごいな。アワビの味までした？すごいね。うん。ねえ、椎茸は美味しいよね。父親が水虫だったけど、移ったことがないのはなんで？それはあれじゃない？七色さんが毎日ちゃんとお風呂に入ってたからね。水虫の、あれが、うつっても、自分のところにくっついても、
24時間以上放置しないと浸透しないんで、その間にシャワーとか、だから1日1回ちゃんとお風呂入ってれば映りません、基本的には。それを長時間、うん、あの表面にくっついてるので、長時間表示する、あの放置すると浸透してくるんで、それで映りますけど、自分のところ表面ついたかって、24時間以内に洗い流したら、映りません、基本的には。うん。いちご、花が咲き始めた？やったね。うん。そう、チョコチップクッキー。クッキーの動画、そう、やるよ。明日。見れるよ。うん。作らないけど。チッピーさん。うん。ちょっと柔らかいクッキーをマスターしたいです。用意する材料は？ん？用意する材料は、もう簡単ですよ。簡単っていうか、うちではもういつもあるものなんで。バターと卵と砂糖と小麦粉、基本は。で、あとチョコチップと、これは、もうお好きなように入れるものは別に何でもいい、チョコチップでも何でもいいし、干しぶどうでも、くるみ、まあうちはくるみだったりするけど、まあアーモンドとか何でもいいのよ、混ぜるものは。うん、そう、ちょっと柔らかいクッキーをマスターしたいですっていうのはあれかな、しっとり系のやつってことかな、まゆみさん、しっとり系のやつかな。うん、そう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 、あの気づかなければ大丈夫って、そう、水虫、水虫でしょ、うん、基本的にはだから、あれですよ、長時間放置しなければ、毎日お風呂入ってたら映らないはず、綺麗に。明日小麦粉買ってくる。いや、見ながらやるのはどうだろうな、ちょっと早送りしてる部分もあるけど、ま、でも大して、ね、準備を始めてから焼き始めるまで20分ぐらいの動画になってんだよね。でその間ちょっと早送りしてたりするんだけども、実際は30分ぐらいです。うん、そうそうそう、カントリーマームみたいなやつでしょ、しっとり系ね。だからこのレシピでちょっと待って、これ、また食っちゃった。これも一応もうちょっと焼き時間を短くするとそうできるっていうレシピなんですよ、実は。うん、なのでこのクッキーは周りがサクサクで中ちょっとしっとりなんです。うんうん、なのでもうちょっと多分これだと、私はそれを試したことがないんだけど、多分もう少し薄くして焼き時間短くしたら多分ちょっとなるんじゃない、そんな感じに。うん、サチン、お一つつまみたい？どうぞ。はい。うん、セルフレイジングフラーっていうの、フルーめっちゃ売ってるけど、イメージ使い方がわからない。それ何、どういうこと、どういう意味。うん、飯テロの音ですね、朝鮮。うん、めっちゃボリボリサクサクをしていけど、中はしっとりなんですね。割としっとり、うん、割としっとり、中は、うん、中までサクサクはしてない。うん、うん、あ、どうも、って、あ、手出た。うん、そう、外は本当にサクサクっていう感じだけど、中はそんなにサクサクしてない感じですよ、これは。うん、とにかく甘さ抑えめなんで、だからね、危険なのよ。甘さ抑えめだからどんどんいっちゃうのよ。うん。気をつけてね、それは。うん。それは気をつけて。うん。お腹すくやん。ね、お腹すくよね。お腹すくよね。うん。いや、でもね、久々に、ケンタッキーのビスケットみたいな感じ？私、ケンタッキーのビスケットって食べたことないんだよね。ケンタッキーのビスケットってあれじゃないの？スコーンみたいなやつじゃないの？
バターは無塩じゃない方がいいのですか？バターは無塩でお願いします。はい。塩入ってたら、塩っぱすぎる。塩足してもいいけど、本当に。でも、有塩のバター使うと、ちょっとしょっぱすぎると思います。無塩で足すんだったら、一つまみ。うん。今回は私、塩足してないけど。うん。ケンタッキーのビスケット、スコーンみたいなやつでね、スコーン。スコーンも実は作るんですよ、私。最近作ってないけど、あんまり。スコーンも結構簡単に作れるよね。ちょっと手間かかるけど、スコーン作れるよ。うん。よく作る。作ってたか。こっちだって引っ越してきて、初めて作ったのよ、これ、お菓子。うん。オーブンの様子が、普通にさ、料理するときに焼くときってダーンと入れてバーって焼いて焼き加減見てで終わりだからさ、あんまりなんつうの、その気にしないけれども、お菓子ってやっぱ違うじゃない？料理するのと焼き加減とかっていうのはもっと繊細だからさ、お菓子の方が。だからちょっとそういえば作ってないから作ってみようと思って。で、それでまあ動画も撮ったんだけど、で、今使って、まあ動画の中でも喋ってるんだけど、今使ってるオーブンの方が多分使い勝手がいいと思います。卵入ってます。はい。卵入ってます。うん。動画、明日、今日の、こっちの時間で多分今日の夜中には出すと思うんで、一応概要欄の方には、必要な分量、なんとなく書いてあるんで、うん。スコーン、ね、スコーン大好き。私も大好き。卵入ってますよ。だから、うん。で、バター薄くなった。あ、なに？バターのあれが薄くなったってこと？うん。フランスのバター、フランスのバターは、まあ、国産がほとんどなんでね、まあ、美味しいと思いますよ。うん。でも、美味しいよ。うん。美味しいと思う。うん。メーカーにもよるけど、で、うちはほら、フランスでバターって言ったら、例えば、有名なんだと、ノルマンディとかブルターレンとか、北の方じゃねえや。西の方ね。西の方なんだけど、いろいろあって、で、有名な、日本でも有名なフランスのバターっていろいろあると思うんだけど、お高いやつは高いけど、でも普通にスーパーで買えるバターだって十分美味しいよ。うん。安いしね。うん。うん。セルフライジングフラワー、ベーキングパウダーと塩が入っている小麦粉。あ、じゃあ、それ、あれ、そのままパン作れっていうやつだね。ベーキングパウダーと塩が入っている小麦粉。ベーキングパウダーと塩が入っている。あ、お菓子にも使えるんだから、だからベーキングパウダーだからね。で、塩がどんぐらい入ってるか分かんないけどね、どうなんだろう。どれぐらい入ってるんだろうね。うん。スコーンの動画お願いします。スコーンの動画やる？じゃあ次作るとき、撮ってみるよ。うまく。できるかわかんないけど、動画がね、うん、ちょっと場所使うんでね、スコーンってさ、こうパカンって割るじゃない、あれをやんなきゃいけないからさ、こうやってさ、こうやって何回も何回もこうバッタンバッタンやって重ねて一応こうつくんだよね、型を作るときに、こう抜くときに、あれやんないとパカンってならないから、焼いたときにこうやってさ、ミューンってこう真ん中がちょっとこうやって浮いてこうなるじゃない、スコーンって、あれ出すためにこう何回かこうやってピザみたいに、ピザっていうかピザじゃねえや、なんだピザかとかパイ生地みたいにちょっとやるんだよね。ピザじゃないよ、パイ生地で。うん。オフランスのバターはお高いんですよねって、それは日本で買ったらってことでしょ？日本で買ったらでしょ。うん。うん。こっちで買ったら普通だよ。まあ、エシレとかはそれは高いけどさ。うん。エシレなんて普通のスーパーで売ってっけ？あ、売ってるか。ね、ちょっと高いよ、でも。普通のやつの、2倍まではしないかな、でも。あやつ塩分入りっすよ。そう、塩分入りだからね、どれぐらい塩分が入ってるかだよね。うん、佐藤佐藤さん、ここはアニマさんのところじゃないんだ。うん、七色さん、そうなんだってね、本当に。まあでもあれですわ、スコーン、ヨーグルトのザルに入れてお水出したやつ入れても美味しいよね。あ、ヨーグルトスコーンみたいなやつね。うん。本当に何も値上がりで卵も高くて。日本も卵高くなった？いくらぐらい？そうそうだ、スコーン払われって言うんだ。そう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 。こっちも卵むっちゃ値上がってんだけど。どういうこと？
どういうこと？うち、あれだよ、こっちは卵の値段、今までの2倍近くに上がってんじゃない？ 2 倍ぐらいに値上がってるよ。日本は？日本はどれぐらい値上がりしてる？卵。300円前後？ああ、じゃあフランスみたいなもんだね。高いね、やっぱりね。うん。こっちはもうちょっと高いかな。そうだ。スーパーで1パック400円ぐらいします。そう、うちそんぐらい。うん。この間238円だった。鳥インフルエンザのせいですね。多分ね、鳥インフルのせいじゃないと思うよ。普通に。うん。普通に。鳥インフルのせいじゃないと思う。うん。だってこっちも高いもん。オスロは500円から1000円ぐらい。高っ！ 12 個入りで？高っ。あのね、インフルエンザだけじゃないと思うよ、理由は。もちろん。輸送問題ですよ。輸送関連の問題で、まず、飼料が入ってこない。飼料の値上がり、入ってこない。もしくは飼料の値上がりがあって、だからね、卵の料金にね、加算せざるを得ないっていう話ですよ。で、輸送代も上がってるから。だから、インフルエンザ出なくても値上がりはしてる。もちろん。うん。あんまりインフルエンザは関係ない。ノルウェーは物価が高いっす。ね、フランスよりも高そうだよね、やっぱりね。そうそう、飼料の値段がね、上がってんのよ。輸送の問題で。うん。そう。だから、インフルエンザよりも、うん、だって今までだってさ、インフルエンザ出たってそこまで卵上がってないじゃん、だって。うん。で、フランスっていうかどこでも上がってるんだから、世界中。だから、あれよ、飼料の値段が上がってるからよ、やっぱり。たくさん煮卵たくさん作れなくなったの、安い時はよくやってたけど。そっか、そうだよね。なんか、そうだよね。たくさん作るとなんかちょっとね。だからうちもだからあれだよ、あんまりバカバカ使えないみたいな、うん、感じになってるけど、まあ昨日使っちゃったけどね、自分食べるんでね。うん。ドバイは据え置き卵いつも買ってるのは15個で800円ぐらいっす。15個で800円か、高いかな、やっぱりフランスよりな。うん。ねむこさん朗報、まだ帰ってきてなかった旦那さんに頼んで梅味のカッパエビさんに10個ゲット。なんで10個もなんで10個も、えらい買うな買うな。練り物メーカーの卵焼き売らなくなってる。そうなんだ。あ、やっぱ値上がりのせいかな。そうやってだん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 、なんかいろんなものから消えていくっていうか、高いものがね、作れないものがね、寂しいよね、それもね。どこぞの大統領が悪いんですかね。どこぞの大統領のせいなんでしょうね。うん。うん。どこでしょうね。飼料の材料バイオマスで航空機の燃料に使ってる影響もあるとニュースで言ってました。飼料の材料をバイオマスで航空機の燃料に使ってる影響もあるというニュースで言ってました。どっちもどっちだよね。それって難しいよね。飼料の材料をバイオマスで航空機に使うと飼料のが賄えなくなる。飼料を賄ってそれを輸出しようと思うと航空機の燃料がなくて出せないとか、なんかもうなんかあれだね、もうしっちゃかめっちゃかっていうか、どっちもどっちじゃないなって言ったらいいのかな、わかんないけど。安いのは安いのであるらしいですが、どんなのが怖いので殺菌されてるの買ってます。でも卵のサイズは小さくなってるかも。卵のサイズって小さくなる？なるんだ。安いのあれらしいの、どんなのかわいいです。殺菌されてるのかって、卵のサイズは小さく、殺菌か。殺菌されてるのを買ってるんだ。あー、こっちは殺菌なんかされてないかな。うん。卵のサイズ小さくなってる？こっちはでもなんか卵のサイズってあんまり、だから日本だとさ L とか M とか分かれてたりするんじゃない？こういうのないからね、全部同じサイズだよね。うん、戦争中の国々で原材料を作ってるからだよね。まあまあまあ
ウクライナなんかは穀倉地帯だからね、やっぱりね、穀倉地帯一番作ってるとこだからね。ウクライナでいろいろ作ってるからね、やっぱね。うん、デミコさんのクッキー作る動画作ってみてくださいよ。来月からマヨネーズとかも値上がりするんです。ちょっと待って、マヨネーズが値上がりするのは卵もあるよね。だからね、卵とマヨネーズだと何が入ってっけ、酢と油、卵か、やっぱり。うん、買い物行って安い卵見つけたらすぐ買ってた。気がつくといつもの2倍冷蔵庫にクッキーで消費しようと思います。いや、クッキー作ってくださいよ。はい。でも卵はさ、でもさ、買ってもさ、そこそこ持つやん。生卵で、生卵として食べるんじゃなければさ、1ヶ月とかは普通に持つわけだからさ、ちょっと多めに買ってても別に安い時にね、うん、火通すんだったら別に1ヶ月とか全然、1ヶ月ぐらいだったら平気だし。日本はほら、一応売ってる時って新鮮じゃん。うん。殺菌されてるので生で食べれますよ。いいね。こっちは生で食べれないんだよ。まあ、それもね、ちょっと説明してるわ。明日の動画で。うん。ハウスの調味料も値上げするって。へえ、なんでも値上げだね。L サイズも M サイズも黄身の量はあんまり変わらないですね。あ、そんなの見比べてみたことがない。基本的に私、日本にいる時は L サイズで買ったことないもん。M サイズばっかり、いつも。L サイズ買ったことないわ。卵のサイズって卵白の量で違うんだよって聞いた時あります。へえ、やっぱりそうなんだ。じゃあ黄身の量はあんまり変わんないけど卵白の量が違う。なんでその卵白の量に差ができるのかよくわかんないけど。農家だけど肥料飼料が倍ぐらい値上がりしてて、離農する人増えてます。肥料入らない、入れないと米も作れないよね。ほんとそうなんだよね。農家の人今すっごい大変でね。えだから閉めちゃう人がね、あれ国補助金出さないとダメだよね、やっぱりね。で、その酪農やってる人なんかもさ、もう閉めるしかなくって、北海道なんかもね、閉める人がいなく、閉めるしかなくってっていう話じゃん。でもなんか今日見たニュースだと、ニュースっていうかあれだと、今そのバター、んだっけ、チーズ、チーズか、チーズを作ってる原料にしている、そのチーズを作るための原料にしている牛乳っていうのが、実は国内の牛乳 10% も使ってないんですってよ。つまり輸入で、輸入したもので使って作ってるわけよ。なんでそんなことする必要あんのって話じゃない。だから日本で生産された牛乳で賄えばいいじゃん。そしたらさ、農家だってさ、牛乳捨てなくていいしさ、牛殺さなくていいわけよね。なんでその 90% 以上も輸入に頼ってんの、チーズを作るための牛乳を。うん、だから今のそのチーズを作ってるパーセンテージ 10% ぐらいを国産の牛乳に変えるだけで、今問題のその牛乳捨てたりとか牛殺したりとかっていうのが防げるっつうんだよね。なんでそれやんないんだろうね。やりゃいいじゃんって思うけど、そんなの政治の力で、それこそ政治の力でやるべきことだと思うけどね。油も値上がり、そうだよね。 JA の直売所で買ってます。20個入りで600円ぐらいします。ってことは10個入りで、300円ぐらいか。うん、L サイズって気持ち殻が薄い気がする。あ、なんかなんとなくイメージはわかる。あれ多分ね、同じ薄さなんだと思うね。それがただ大きいから、 M から比べると L の方がちょっと大きいじゃん。そうすると多分薄く感じんだと思うよ。うん、若いニワトリだと卵小さめと聞いたことがあったけど、慣れてないからか。産むのに慣れてないからか。うん、卵屋さんの L サイズはほとんど双子。町内の卵屋さんの L サイズはほとんど双子。マジか。私今まで生きてきて、双子の卵って今まで一度しか経験ないんですよ。しかもフランスに来て、日本では一度もなかった。フランスで一度だけ。L サイズは産道が広がった豊島の卵が、鶏が産む卵。若い、鶏は産道が狭いから小さい卵しか産めない。ああ、それはあれか、キツキツかガバガバかっていう話ですね。あ、全く下品なこと言っちゃった私。双子はテンション上がる。上がるよね。うん。マヨネーズ高いか。そうか。チーズのこと知らなかった？そうなんだって。輸入の、牛乳で作ってるらしいよ。だから、あれよ、国内の牛乳で賄うこと、ある程度は賄えるはずなのよ。
そっちに使えばいいのよ。鶏肉、鶏肉も高くなってるから私の好きな茶碗蒸しが高価な料理になっちまった。もう茶碗蒸しって高価な料理だよね、今ね、中に入れるもの考えるとね。うん。鶏の落としで卵大きさ変わります。そういうことなのか。一番 SDGs が分かってないのが政治家の人たちだと思います。てか SDGs って何って話、私的に言えば。うん。普通に世の中が回ることを考えてたら SDGs とか言ってないんで、普通に回せばいいだけの話で、っていうかさ、SDGs 自体が私はあれだから、はっていう話なんで、あれなんだけど、だから政治家はさ、別にさ、SDGs をさ、利用してさ、全部さ、なんていうのかな、あれよ、結局政治家がというよりも、利権に群がってる人が多すぎるんで、うん、やるべきことをやっててくれたらそれでいいです。地産地消下手ですよね。そう、国策としてその地産地消っていうのを推し進めればいいのに、一時期そういう話で出たじゃないですか。一時期それはなんか定着しないっていうかさ、やっぱりその国の中だけでやってたらできるけど、こういうグローバルな時代だからそれがなかなかできないっていうのがさ、やっぱりさ言い訳としてあってさ、まあ、それはヨーロッパも同じなのよ結局ね。ヨーロッパも同じで、フランスもさ、やっぱり大規模農業にどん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 移行してって、もともとのその農家さんたちが一生懸命やってきた農業っていうのがどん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 廃れてってね。もうでもフランスはそれでも農業王国なんで、国がやっぱり補助金いっぱい出してるわけ。うん、だからなんとか回ってるけど、小規模な農家っていうのはどんどん潰れてっちゃう傾向にはあるよね、やっぱりね。うん、うん、で地産地消っていうのはやっぱり基本だと思うんだよ、私もね。だからそれを一生懸命やるんであれば、それがさ、ちょっと広がるっていう感じでさ、やってきゃいいのにさ。まあそれはね、地産地消って言ったら講義の意味で見ればさ、日本で作ったものを日本で消費するっていうことじゃね。地域的にだ、例えばうちなんか埼玉でできたさ何々っていうのを埼玉で消費するとかさね、群馬でできた何々っつものを群馬で消費するっていうのは、そういうのももちろんあると思うよ、全国的にバーッと作れるものだったらね。でもそうじゃないものがあるから、ある程度は動くわけじゃない。でも広い目で見たらさ、日本で作ったものは日本で消費して、余ったらよそに出すでいいじゃんね。なんでそんな外からわざわざ買わなきゃいけないわけって話じゃない。外からね、買わなきゃいけないからこそ、日本に例えば米だったら減反っていうのがあるけれどもさ、その生産のさする量を抑えさせなきゃいけないわけじゃない。それって本末転倒じゃん。日本の国で全部賄えたら別に外から買うの少なくていいんだからさっていう話じゃん。ほんと基本的なことがもうグローバル化のせいで全部おかしくなってんだよね、世界中で。日本だけじゃないんでね。うん、ワンコの歯磨きに行ってきます。何こうやってなんかあれ普通に歯磨きするの、それともガシガシガシってやらせるの。うん、ガバガバ、うん、ガバガバあ、まあ、そこそこをまたね繰り返しちゃいけないね。はいはいはい。うん、双子の卵は規格外の大きさによくある、だからスーパーで売られてないのよ。あだからか。そっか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 、規格外になるから、あんまり日本で私はスーパーで買ってたからあれなのか。規格外でスーパーで買うのには入ってないから私は経験ないってことか。フランスで買ったやつは普通にスーパーで買ったやつだったよ。でも入ってた。うん、そう、うん、そうそうそう。だからね、あれよ、やっぱりその自分の国の農業がどうなってるかって本当基本じゃない。フランスもそうだし、日本ももちろんそうなんだけど、そこはね、やっぱりね、なんだろうな、自分の国のその一番大事なところってね、まあ、まだ変な話っていうか大事な話だからするけど、一番その国を、なんていうの、守る、国益を守るっていうのは、やっぱりさ、国民の生活を守るってことも国益の一つなわけじゃない、もちろん。そうなると、国民の生活を守るってことの基本ってさ、やっぱり一番大事なっていうか、比べられないんだけども、基本的には国っていうものがあってこその日本なわけだからさ、で、日本人なわけなんだから、そしたら防衛っていうのももちろんしなきゃいけないわね、この世の中ね、いろいろ外から来るわけなんだから。防衛しなきゃいけない。で、その中で、富国強兵って言うじゃない、国が富んで、ね、で、強兵、ね、兵を強くして、外からのあれに、あれからこう、なんだ、侵略されないように守る。その富国の一つが、やっぱり農業を、こう、盛んにして、こう、国民を富ませるっていうね、こういう、そこがやっぱりベースじゃない。国民がどれぐらい、その、自分で自給して、食べていけるかっていうのって、すごい大変なわけじゃない。だって、
それやんなきゃ大変なわけじゃない。自分のとこで賄えなかったら外から買わなきゃいけない。自分が食べるものをさ、お隣の家にさ頼ってさ、でもお隣の家がごめんなさい、うちちょっと今日いろいろあってお宅にはあげられないのよって言われたら、うち食えないじゃんって話になっちゃうわけじゃん。単純な話じゃん。だから地獄でやっぱりやらないとダメだよねっていう話でさ、日本だって本来は農耕の国だったんだからさ、頑張ってやったらさ、自給率なんてさ、よっぽど上げれると思うんだけどね。国内産の方がお値段高いのがわけわからんよね。ほんとそうよね。こんな砂漠の国でもトマト、ピーマン、玉ねぎ、葉物野菜、鶏肉、卵、その他ベースの食べ物は自国で作って比較的値段が安定しています。そうでしょ。それは国がその自分たちの自国で賄うある程度のものを賄わなきゃいけないってことを分かってるから。でも日本はほんとなんか なんでこんなによそに頼っちゃってんだよって話だよね。本当に、三つ子の卵を一回だけ見たことはすごいね。見たことないよ。卵は輸入やめね。そしたら国民に卵が回る。でも輸出した方が収入になるからやめられないんだよね。輸出か。だから余ったら輸出すればいいんだよね。だから。だからなんかさ、もう国内で例えばさ、余るちょい余るぐらいの量でさ、それを計算した上で輸出量を決めたらいいんだけど、輸出量ばっかり守ってそればっかりもう契約だからしょうがない部分あるんだけどさ、決めた量を出さなきゃいけないっていうのはさ、だけど国内が足りてなくてでも輸出はやんなきゃいけないからって出すってさ、もっと強硬にやってもいいと思うんだけど。だって輸出ってさ、例えばよその国に食物を頼るってことはそういうことなんだってさ、うちらはさ、うちらとかそうやっていつ止められるか分かんないって、みんな他の国は自分の都合で止めてるんだからさ、うち国でこれ足りないからちょっとしばらく止めますっていうのみんなやってることで、なんで日本はできないのって。お米もそう、そうお米もそう、入れなきゃいけないから入れてるんだけど、輸出ももちろんお米してると思うけど、おかしい話だよね。だって自分とこの国でさ、日本なんてさ、お米なんか 100% 賄える量を作れるのにさ、それを作らせないで減反してさ、外から入れてって意味不って話だよね。本当に本当意味不。熊月さん、そろそろ最後のチャンス、農家の高齢化が進んで後継ぎはいないの。そうなの、そうなのよ。だからさ、もう本当に最後のチャンスでさ、ここで本当に農業を潰れたら本当に日本は食物を全部外に頼まなきゃいけないことになっちゃうんで、あの C 国みたいになっちゃうよ。本当にいろんなものを外に頼ってってね。我が家は半分自給自足。いいね、マリエイテさん、さすがだね。サメリさん、海外で生卵流行流行ってるから買うんだよね、外国勢。へえ、そうなんだ。なんで生卵のご飯が流行ってんの、海外で。フランスはさ、生卵を絶対食べないわけではなくて、なんていうの、例えばそのあれあんじゃん、よくフランスのさ、こういうさ、なんかちょっとシャレた感じでさ、こう卵立てるやつがあってさ、プッてやってプッて割ってさ、えってやってさ、卵はさ、白身は固まってっけど黄身がとろーみたいなさ、なんつったっけあれ、なんつったっけあれはやるから、結局黄身はさ、ドローンと生卵状態とか、そういうの食べるのよ。食べるから、生卵を絶対食べないわけじゃないんだけど、あの白身が生のまんま、生つか、その固まってないまま、ドゥルンっていうまま食べるっていうのはないって感じよね。黄色が固まってないのは大丈夫なのよ。エッグスタンド、そうそう、エッグスタンドに立ってるエッグ、なんつんだっけあれあのエッグをなんつんだっけだ。温泉卵とちょっと違うんだな。温泉卵は黄身もちょっと固まってるでしょ。温泉卵とは作り方全然違うよ。温泉卵は60度ぐらいのやつにこう長時間入れるでしょ。あれはボコボコボコって沸騰してるお湯の中に4分から5分ぐらい入れるって作るやつよ。作らない方が補助金ももらえて楽だから作らない。田んぼも畑も荒れてる。すぐには元に戻らない。そう、それが問題だから、今変えようって、変えたかって明日から作れるかってそういう話じゃないからさ。そう、作らない方が補助金もらえて楽だから作らない。だからここが問題なのよ。作った人に補助金あげればいいんだよ、言ったら。作らない人には何もあげないね。だって作ったら作っただけさ、あれじゃん、
みんな貧乏になるぐらいの儲けしか、儲けっていうかその収入がね、割に合わない農家が多いわけよ、基本的には。今作ったら作っただけどんどん赤字になっちゃうみたいな。うん、だから作る人に補助金与えればいいのよ。そしたらみんな作るでしょ、だって言ったら国で農業法人でもやって人も雇えばいいのに。そうだからね、ここまで来ちゃったら私さ、ある程度の大規模農家っていうか、その国がね管理してやる大規模な農場とか農家っていうか、その大規模なその農業法人とか作る必要あるんじゃないのって思うよね。個人ではもうやっていけないって感じじゃない、だって今ね、あんなに緑があるのに、海水ろ過しないで水あるのにもったいない。ほんとそうだよ。生協のカタログもどこでも買える商品が多くなって魅力がなくなってきていますって。それは何、地域性がなくなってくるってやつ。半熟卵はどっちかって言ったら、温泉卵の方でしょ、黄身とろんのやつに、ね、そう、黄身が固まってないやつって。美子さんその通りですね。あ、やっぱそう思うでしょね。4時起きなんで寝ます。またね、直樹のさん4時起きすごいね。 おやすみなさい。かさちゃん、きっとこだわりのある食べ方、ものづくりをしてほしい。食べ物、ものづくり。あのね、日本ってね、私思うんだけど、こだわりのある食べ物とかって、それはそれでね、いいのよ。ね。日本は例えばフルーツとかすごい高かったりするじゃない。すごい凝っちゃうから、例えばさ、フランス人から見たら、目が飛び出るほどのそのフルーツの値段だったりするじゃない？なんだ、なんちゃら、シャインマスカットが一房いくらとかさ、あんじゃん。なんだ、山形のさくらんぼがこの 200g で何千円、いや何千円とか知らないけどさ、値段見てさ、こっちとしてはびっくりするわけよ。あんな、あれはあれでいいのよ、あれはあれで。でもあんなんじゃなくて、もっと一般人が普通に食えるようなものをもっと量産すればいいじゃないのって思っちゃうわけ。あんな手の込んだもの、確かにね、単価が高くなるから売れたらもうすごい売れるし、日本人そういうの好きだから売ったらあれだけれども、あんなんばっかだったらさ、食べれない人は全然食べれないわけじゃん。もっとさ、あそこまで頑張んなくていいから、一般の人が普通に食べれるものをもっと作ることって日本はできないわけ。なんで日本はあんなに高いの、こだわっちゃうの。こだわるのはいいけど、こだわらないで普通に食べれるものもっといっぱい作ってほしいんだけどね。なんで、デミコさん手綺麗。そうかな、私すごいごつい、シミだらけよ、シミシミよ。酪農家の人が言ってたけど、補助金出るって書類ワンサか出してもらった補助金はうん千円だって。ありえないよね、そんなの。補助金って言わないわよ、そんなの。何やってんの国はって話じゃん。歯ブラシでゴシゴシするの、ワンコの歯磨き。最近は大変ね、なんか歯、ワンコの歯磨きとかニャンコの歯磨きとか、昔はそんなこと全然やらなかったことを今はなんかみんなやってて大変ね。ペットも手間かかってしょうがないじゃないの今。いやでもほんとね、フランスは一応だからさ、食物自給率っていうのが 100% 個数農業王国なわけです。今は分かんない、ちょっと下がってるかな。でも私がまだフランスに来たばっかの頃っていうのは、その自給率のパーセンテージが 140% を越してたわけです。今は130下回ったぐらいなのかな、分かんないけど。でもなんでこの下回ってきちゃったかっていうと、やっぱりそのグローバル化のせいで、どの国からこれぐらい入れなきゃいけない、あの国からどれぐらい入れなきゃいけないっていうのがやっぱりあって、で言ったら今スーパーに行って売られてる野菜なんていうのはスペイン産がほとんどですよ。スペイン産でね、実はスペインっていうのは何で売れるかっていうと、スペインっていうのはですね、ヨーロッパの、C 国と言われてます。わかります意味ね。スペインは物価が安いっていうか、その給料も安いね、もちろんそれもあって、でさらに農薬すごいんですよ。農薬すごいんですよ。で本来はだから EU の中で決めてられてるものだから、その基準には従ってるんだろうけど、フランスの基準に合致しないものは入れなくていいはずだと思うんだけれども、その辺どうなってるか私もよくわかんないんだけど、でも一応 EU 産っていうことでなんか入れなきゃいけないのかよくわかんないんだよね。その辺の仕組み私も調べてないか詳しくないからわかんないんだけど、だからスペインのそのフルーツだったりとか野菜とかがあって、でも農薬がすごいからスペイン産は食べたくないんですよ私。でもフランス産が見つかんないの。フランスでも作ってるはずなのに。どこ行っちゃったのフランス産。
フランスさんどこ行っちゃったの。うん、でやっぱりこの EU の同じ県内でもフランス産とスペイン産のその金額っていうのがやっぱり違うわけ。全然例えばイチゴだったらフランス産は例えばちょっと小ぶりで実が詰まっててチョコが入ってんな実が詰まってて味が詰まってて美味しい。だけどスペイン産のやつは 大きくて大味で味がないのよ。美味しくないの。だけど値段が半額なの。だからみんなそうやってスペイン産買っちゃうじゃん。私絶対買いたくないんだけどフランス産買いたいのにスーパーに置いてるのはもうほとんどスペイン産。こっちもそういう状況。ほんと買いたくない。だから買わない。うん。見割りしたさくらんぼいいじゃん。そう安くて買えるんだったらそれでいいじゃん。さてさてちょっと戻って読むか。はい、アワビ味しいたけは1パック298。アワビ味しいたけは1パック298。1パックっつって何グラムさ。グラムで言ってくんないと。298円何グラム。さくらんぼは網に当たると、見割れしちゃうみたいですよ。それをね安くね売ってもらってそれ買って食べたいよね。白になる海藻が値上げになって仕方なくシリコから輸入したがゴミだらけでダメだこりゃだったそうです。そりゃそうだよ。そりゃそうだよ。飼料になる海藻が値上がってて四国からってゾッとするよね。ほんとそういうの。そういえば農地で何も利用していないと税金が上がるって実家で言ってました。なのでその土地に何か植えようと我が家で借りました。そうなんだ。あ、なんかちょっと待って、その話聞いた気がするな。ちょっと待って。あ、なんか聞いた気がする。ちょっとまた調べるわ、その辺の話はね。何でも甘くて美味しいですよね。日本の地元はいちご1パック150円とか200円でも買えました。規格外のやつ、揃ってるやつしかスーパーに並ばないから高くなるかな。日本それもあると思いますよ、もちろん。うん、うん、そんなの気にしないで全部詰めて売ればいいじゃん、安く。なんで安く売れないの。あのね、だからね、私ね、日本人の考え方にもちょっと問題があると思うの。なんていうの、その揃ったものがいいとか綺麗なものがいいとかさ、もうそこにすごいなんかやっぱりこう並べられちゃうとさ、綺麗に揃ってるのに手が出るってのは分からなくもないよ、もちろん。だけどさ、いや実際でもフルーツっていうのはいろいろな形があっていろいろな大きさがあってっていうのは分かってるはずじゃん、どっかで。だからイチゴなんかも大きさなんか揃えないで全部できたイチゴをさ、もう全部バーッと詰めて値段下げて売ればいいじゃん、全部。そしたら食べれないと思ってる人も食べれるかもしれないんだよ。本当に。なんでできないの、それが。不思議。で、そんな揃ってるやつがいいって言うんだったら、それは確かに高い値段で売ったっていいけどさ、普通のスーパーでさ、売ってるのはもうそういう普通の感じのやつにすればいいのに、と思うんだよね。こだわりも、だけど、いろいろと中抜きが多いんだと思います。まあ、中抜きもあるけどさ。まあ、産地直売が一番いいよね。やっぱりね、地元行ってそのまま。ちゅうか、なんだ、あの、直売の農家食、ね、JA の直売とか、そういうのもいいかもしれんけど。ね、その見張りしたさくらんぼいいよね。5年間の間に一度でも、畑を田んぼにしないと助成金出なくなりました。変な政策。あぜを切って大きな畑にした農家は大変です。農政は何考えてるのか。あのね、国は多分お金を取るかとしか考えてないんじゃないの、逆に。だから、あの助成金出なくするっつってやっぱり出費を抑え、締め上げられ、上げれるとこは締め上げるみたいな。フランスもそういうとこあるんだけど、でも最近日本の方がひどいと思うよ。うん、スペイン怖いよ。うん、怖い、うん、明日も仕事なのでお先。はい、チッピさんありがとうございました。また来てくださいね。来週もやりますよって話でね。私も四国産をなるべく買わない。やっぱ買わないよ。うん、
私もだからシーコクさんはこっちにいても結構あるけど、あの野菜とかはないよ、野菜とかはないんだけど、いろんな製品でシーコクさんって売ってるじゃないですか。シーコクメイドインチャイナって、最近はメイドインチャイナじゃなくてなんだっけ、うんと、メイドイン RCP、 RCP って書いてあるっけ、 RPC って書いてあるっけ、どっちか分かりちゃった、忘れちゃったな、そんな感じで書いてあるわけよ。チャイナって分かんないように書いてあるのよ。最近知らない人はこれどこかしらと思ってね、でもこっちは知ってっから買わねえよみたいな、騙されっかバーガーみたいなそう、 JA がこれまた問題の団体なのよね。そう、 JA かますからややこしいことなんだわ。そんなんかまさなくていいよって話でね、 JA なんかなくなりゃいいじゃんある意味って感じだけど、うん、まあこれなくなって困る人もいるから、なくなるとは言えないんだけどさね、うん、建物が建ってないと固定資産税が高くなるんですよね。ボロ屋でも建っていれば税金安くなるんじゃなかったでしたっけ。建物が建ってないと固定資産税が高くなるんですよね。え、駐車場は、駐車場は、ちょっと駐車場はうん、見た目重視傾向、少しでも高く売りたいのかな、わかんないけどさ、あの、み、うん、あの見た目がいいのを選ぶ傾向っていうのはもちろんフランスでもあるから、同じものがガーッとあると確かにそのいつまで経っても選ばれないものってあるんですよ、うん、確かにある、うん、確かにありますよ。だから無駄はある程度出るかもしれないんだけれども、そういう面ではね、うん、でもある程度みんながさ、まんべんなく食べれるような値段でさ売ってほしいなと思っちゃうよ。だって高くて日本行くと野菜っていうか果物が特にね、うん、私も四国のものはなるべく買わないようにしてます。旅行先で農協や日ので野菜乾物とか買って帰ります。 PRC、 あ、そうか、 PRC か、こっちだとなんだっけ、People China、 そのままか、そのままか。メドイン PRC って書いてあるのかな、うん、そうだと思うけど。People Republic of China。そうだよね。うん。何書いてあってんな、メドインチャイナ、メドインチャイナ。騙されるんだったね、本当に。ねえ、本当に。ちょっと待って、People Republic of China でしょ？なんならでもさ、チャイニーズコミュニストパーティーっつってね、せいせいペイって書いてけばせいせいペイって書いてけやね、チャイニーズコミュニストパーティー、うん、PRC なんて書かないで CCP って書いてけやね、そう、 People Republic of China 気をつけた方がいいよ。企画財政、農協がうるさいからなのか、消費者はわがままなのか、生産者が、貧乏くじなのは間違いない。本当そうだよね。あのね、消費者がわがままっていうのはもちろんあると思う。うん。揃ってて綺麗な方がいいっていうのはもう、あれよ、信条としてそういうのあるからね。しょうがないっちゃしょうがないけど。でもね、なんだろう。私はだから例えばさ、せんべいなんかもそうじゃん。私割れせんが好きなわけよ。クズみたいなやつが好きなわけよね、そういうのがね。あとはさ、パン屋行くとさあんじゃん、食パンね、サンドイッチ作った時にさ、食パンの耳こう切り落としてあげて、まぶした砂糖にまぶしたやつとかさ、妙にああいうのが好きなのよ私。不格好のやつとかで、ぬいぐるみもほら私ブサイクの好きだしさ、でなんつうんだろう、そのいつもだったら弾かれちゃうようなものがまた好きなのよ、うん、そういうのが、うん、自分が弾かれ者だからかしらね、分かんないけど、うん、うん、グラム売り最初はなれなかったけど今となってはすごく便利だと思います。規格通り関係ないし、欲しい分だけ買えるから、腐ってるやつとかあるから鮮度確認必須だけど、そうそうそう、うちもそうよ、フランスももちろんそうよ。そう、こっちはグラム売りじゃん普通に、だから自分の買いたい分だけ袋に入れて、その昔いろんな人が触るからね、どうなのって話もあるし、ぐしゃぐしゃになってるやつもあるし、なんでこのもん置いてるんだってものもあるんだけれども、うん。だから例えばね、人参じゃないや、きゅうりなんかこう触ってみたらふかふかで、これいつから売ってんだよっていうのもいっぱいあるよ、確かに。うん、いっぱいあるけど。うん。
でもあれ慣れると自分の欲しい分だけ買えるしさ、うん、あと値段とか見てね、あ、今日はちょっと高いから少なめにしとこうとかさ、今日安いからむちゃくちゃ買っちゃおうとかさ、今日はこれで必要だからじゃあいっぱい買おうとかさ、うん、できるじゃん、うん、あれ便利だよね。だからね、シーフードミックスとかやられちゃうよ PRC、 あ、分かるような気がする。駐車場ごめんなさい分かりません。だけど駐車料金取っていくから税金はどうなんでしょう。あ、税金普通にあの固定資産税かかりますよ、駐車場も、うん、普通にかかりますけど、で、税金はやっぱり収入になるんで、普通にあれですよ、あの申告しなきゃいけない駐車場、うん、固定資産税普通にあのあれですからね、かかりますからね、やっぱり駐車場だってもちろんパーセンテージとかそういうのに詳しいことは分かりませんが、マルゲリータさん、私の作る野菜みんな規格外だけど完全無農薬無化学肥料だから美味しいよ。そうだから、うちも夏になると、夏になるとかもう今から始めてるけど、ね、うちもね、だからね、今までやったら人参もそうだし、サラダ菜もそうだし、でイチゴとフランボワーズも当然でしょ、間違いないでしょ。で今もうイチゴ植えて、あの種から植えてて苗が出てきてて、であとはなんだっけ、あといつもやるやつってなんだっけ、野菜系、あのラディッシュってちっちゃいやつね、ちっちゃいラディッシュとか、いろいろやるんだけれども、自分家で作る、イチゴなんか自分家で作ったのもだから美味しいよ。自分家で作るイチゴが一番美味しいよ、言ったらマジで、うんうん、ほんと。PRC と PCR 間違えそう、 PCR な PCR な、うん、ねえ、うん、だそうそう、規格外でも美味しければいいのよ。そう、うん、そう、あ、あれじゃないの、あの People Republic of China を消すっていうことじゃないの、あの浜さん、リラさん、あ、今見た、リラさん今見たそう、これ作ったの、明日動画、あの作ってるところの動画出すから、ね、あの見てみてください、うん、そう、だからいろいろあるからさ、だからフランスもいろいろあるから、本当なんかあの自分の自国でそのなんていうの、農、あの自給率が、その食物自給率がさ 100% 以上の国なのに、そうだからね、うんうん、だけど輸入してるって話ですよ、やっぱり。だからそういう世の中になっちゃってるからさ、うん、だから日本だってね、絶対入れないとか絶対出さないとかってのは無理なんだけど、うん、C 国から輸入した地理野菜を日本の浜に撒いて数日後に収穫して国産と歌ってるのテレビで見て、何を信じたらいいのか分からなくなってる CF さん、まあこれはもうでもだいぶ昔から言われてるよね、うんうん、そう、これはだいぶ前から言われてる。本当嫌だよね、でもね、うん、何を信じたらいいのか分からなくなってる感じ。だから結局はその加工とかを日本でしたら日本産ってできるとかさ、いろいろあるじゃん。フランスも同じなのよ、結局原産国がその原材料の原産国がフランスじゃなくても、フランスに入ってきたものをフランスで加工したらフランス産って言えるのよ。だから世界中でそうなってんの。日本だけじゃないの、それはね、うん。日本だけじゃないんだけど、でもなんでそんなことをわざわざしてんだって、おかしくないって話だよね。うん。で、何かをなんかごまかそうとしてる感じがするじゃない、そこですごい。なんでそんなことしなきゃいけないの？だってさ、原産国が別であったらさ、原産国何々って、まあこっちで書いてありますよ。例えば原産国がスペイン。ね。で、フランス産って書いてあるけど、材料の中には原産国、スペインとか書いてあったりするわけでしょ？うん。そんな普通にさ、何々産っていいじゃん。なんでわざわざ加工がここでしたから、フランス産って書けるみたいな、日本産って書けるみたいな、そんなことになってるの？大元のものがもともとあったところはどこなのさって、それさえちゃんと、明示してくれるんだからまだしもさ、表示しなくていいってなってんじゃない、日本とか。日本でボタンつけたら日本製ほんとね、信じらんないよそういうの、うん、でもなんかそんな感じじゃない、うん、去年のイチゴの株を増やして自宅でイチゴ狩りできるように栽培中、イチゴはどんどん増えるから、とにかく、うん、イチゴはどんどん増えるんで、
でそれでそうだな、どんどん増えていくからさ、子供がどんどん増えていくじゃない。で古くなったやつは何年か経つとあんまりできなくなるんだよね。そしたらもうそれはもうほかっといて、でも本当に成長してる間にどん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 出てくから、こうピューンって出てきたらそいつをまた土のところに刺してやればどんどん増えていくから、うん、イチゴマジ増える、うん、マジマジ増えますよ。うちもだから大元はさ、その1個2個3個ぐらいしかなかったのがどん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 イチゴばっかになっちゃってさ邪魔なんすけどみたいな、うん、そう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 でしょ、雑草並みに増えるでしょ、すごい増えんね、うん、すごいんだイチゴって。だからあれ普通にみんなあれだよ、イチゴ家で栽培したらいいと思うよ。そんなさパックになってこんなになっていっぺんにバーンという形では取れないかもしれないけど、でもそこそこの量があったら1日にね、その1人でその3粒ずつぐらい食べれるぐらいの量だったら取れるはずだからさ、うん。いちごは種まきから栽培してる。うちも種まきましたよ。今あの芽出てきて成長中でございます。はい、まだ苗にはなってません、はい、もう少し待たないと、うん、うん。マジいちごは自分家で作ったのが一番おいしいよ、うん、本当に。だからぜひやりたいなと思う人ね、新鮮でその 何が農薬の入ってない普通のあのなんてことないイチゴが食べたかったら家でやるのが一番よ、本当に。イチゴ簡単だから、うん。野菜栽培、カエルさん、草むしりするなら何か栽培しようかなって野菜栽培してます。うちあれですよ、だからあのあそうそう、トマトもやるけど、トマトあのミニトマトね、ちっこいやつね、ミニトマトもやるんだけど、あと何やるっけ、ね、あの意外とねサラダ菜みたいなのあるじゃん、意外とあのね普通にワッサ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 生えてくるよ、ああいうあの葉っぱ系、うん、いいよ、悪くないよ、早いし生えてくるの、うん。あとはうちはもう必ずもうあのやるのはあのあれですよ、だからラディッシュなんかはもうほんと3週間で食べれるから、うん。缶詰のトマトも四国で作って別の国に輸入してから日本に入ってきてるのあるよね。何それ、なんでそうやってごまかさなきゃいけないの、怪しくない、もうその時点ですでに、すでに怪しいよね、うん。だからそういうの買っちゃいけないよね、だって何のあれもなければ直接入れてくればいいの、いいだけの話じゃん。でもそうじゃないから別の国に通してるわけよね、っていうかもう四国って時点でもう買いたくないからねだからごまかしてんだろうけど。パイナップルもクラウンから栽培してる、すごい。パイナップル取れる、パイナップルはさすがにやってないな。デミカさんブランナーで育ててる、そうだよ、うん、うちだって庭ないから、そうだよ、それで育ててるよ。原産国が変わってるから値段で判別する、あーなるほどね。家は3株から畑の5分の1ぐらい占領したことあります、うちは3株から、あ、あれイチゴすごいよね。サラダ菜は外側から剥がしていくと長く楽しめる、うん。ベビーリーフとかニラ長く楽しめますね、うん。サラダナ、そうだよね、サラダナでもね本当あれだよ、すげえあのすぐ生えてきて結構あれ大きくなるから、でもいい時期で取らないと硬くなっちゃうから気をつけないとね、うん。デミコさん、ほかっといては通じないかも、地元弁かも、マジ、え、ほかっといてって、わ、え、ほかっといてってわかんないの、え、わかるっしょマジで地元弁、全然気がつかなかった。ブルーキャットスリーピングさん、こんばんは、までやっててよかった、デミカさん登録者7000人突破おめでとうございます、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。遅くなっても全然大丈夫ですよ、うちなんか全然もう時間通りに進みませんからね、あのうちのライブはね、私も2時間って考えてたけど今2時間過ぎて3時間近くなってきたね、うん。ハマさん、デミさんのところ日当たり最高、そうだよね、だってうちテラスで上何もないから日当たり最高も何もだって邪魔するものが何もない、うん。数年前ベランダでワイルドストロベリー一つだけ育って楽しみにしてたのに、そろそろ食べときって時にカラスにやられた、あーカラス憎たらしいね、目ざといね、本当にね、うん、分かってやってんだよ絶対分かってやってんの、食べようと思ってんだろそろそろ、俺食ってやるよみたいな、うん。七色さん、トントさん、ほっとくかしてるってこと、ひろみさん、明日も仕事なのでそろそろ、お暇します、デミさんライブ配信初めてですが、初めて来ましたがいろいろ勉強になりまたお邪魔したいと思いました、おやすみなさい、おやすみなさい、ありがとうございました、ひろみさん、また来てください。ハマさん、ほかっといて、ほっといてかな、実はよくわかんないよ、ほかっといてはわかりますよ、長野県民、あら長野県民はわかる、うん。ほかっといて、ほっとけかな、うん、そんな感じ。さくらんぼも種まきから育ててます、すごいね、さくらんぼも種まき、ほかっといてわかりますよ。ほかっといてって、
ほかっといてって、方言なのかな、やっぱり。ほかっといて。そっか、ほっといてとか、捨てとくとか、その時の文脈によってちょっとずつ意味は変わるかもしれないけど、そんなのほかっちゃえばいいじゃんって、捨てちゃえばいいじゃんみたいな、ほっとけばいいじゃんって、そう、ほっとけばいいじゃんっていう感じなんだから言ったらね。うん、そんな感じじゃない？あれ、いつ行った？私、ほかっといてって。自分で気がついてないわ。ああ、うん、いやね、私はね、だからね、あの、私が、その、なんていうの、許されてる行為、うん、許されてる行為、そういう家庭菜園の中で許されてる行為っていうのが、あるんですけど、私が基本的に真面目に触ると、なんて言うんだろう、お花はあれだけども、例えば、緑のものっていうか、そういう植物が育たない、ね、枯れちゃったりとか、ダメになっちゃったりとかっていうことが、まあまああるので、私が許されてる行為は、まあ、例えばフランボワーズとか、イチゴとかがなった時にそれを刈り取る作業と水やりだけど、いろいろなお世話、こう触っていろいろあれしてこれしてみたいなお世話は私は一切しません。それはうちの家人の仕事。私がやるのは家人がいない時に水やりと、できた、野菜じゃない、果物、野菜はあんまり触らない、果物を取るじゃないと、うちの家人が触るな触るなって言う。うん、日本語難しいあるよ。日本語難しいよね。うん、分かっといて。うん、分かっといて。うん、ほかす。ほかすっていうふうにはあんまり言わないけど、ほかといて、ほかといてっていう感じ。うん、ほかしといてなら捨てといてと理解するけど、そうなんだ。へえ、ほかっといてって。なんだろうね、ほっといてっていう感じだよ。うん、ほかしといては言わんな。言わない。うん。ほかしといてって言われても、これ捨てといてっていうふうには理解しないな、私は。うん。うちの地元では使わない言葉かな、ほかしといては。うん。ほかっといてって言うのは、どっちかというと、といて、ほっとけ、ほっとけってか、ほかっといて。あ、そうか。方言か。うん。うん、まあいいか。はい。うん。そうそうそう、捨てるとかほっといてとかそういうこと。うん。そういう感じ。うん、そう、いや、だから皆さん、だからね、野菜とかいい時期だから、植える時期だから、皆さん始めてはいかがですかっていう話でね。わ、今年でもまた思想をまくあれを、チャンスを逃したかもしれない。今からでも遅くないかな。思想やってる人います？思想、まあ庭になんか生えっぱなしっていう人は多分いると思うけど、思想プランターでやってる人います？思想プランターでやるの良くないって言うけど、シソね、種持ってんね。うん、前、友達からもらってやってた人に。で、生えてきて、どんどん生えるから、そうそうそう、大葉と同じ。うん。種持ってて、で、前やったんだけど、うん。いい年はいい年でちゃんとバーっとなるんだけど、あんまり良くないと、ヒュルヒュルヒュルっていう感じになっちゃって。で、でもね、匂いとかもするし、美味しいよ。蜂でやったでしょ？わざわざ生えたでしょ？そうそうそう。蜂は良くないって言うんだけどね。うん。うちは実家に庭にあったからさ、勝手に生えてだから、結構庭行ってちょっとシソ取ってきてなんつってね、親によく言われてたけど、アブラムシがついちゃうのよね。大葉もニラも夏になると黒い。あ、そうね、つくね。うん。結構つくかもしんない。でも、うちはどっちかって言ったら、もっと、シソよりもつきやすいのが、フランボワーズのが多分つきやすくって、フランボワーズだったかな、なんか別の方に行っちゃってくれてたから助かってたみたいな感じ。でも、下手すると結構ニラじゃないや、大葉って食べられちゃうよね。うん、食べられちゃう。実家で自生している元はプランターだったけど、あ、これ食べたいな、どうしよう、もう一個食べよう。うん。小学校の時に北海道から来た先生が、ゴミはちゃんと投げろよって言ったから、みんなゴミ箱に向かって投げてたら怒られて、北海道は投げるイコール捨てるだったって先生が謝ってた。わかる。ゴミはちゃんと投げろよって言われたら投げるよね、普通にね。うん、
可愛くなっちゃって食べれなかった大葉。そう？大葉好きだから食べるよ。うん。美味しいもんだって。そう、シソというか大葉ね。油虫には何これ。ちょっと私小さすぎて字が見えない。あ、はい、なんとかたん、意味はわかる。土に混ぜておくと良いよ。そうなんだ。これなんて読むの？くんくんくんたんっていうの。よくわかんないんだけど。くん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 。にゃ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 。にゃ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 っていう感じね。うん。わかった。うん。種はある。まだ植えてない。てみこさん、チャンネル登録者数7300になってるよ。そう、さっき登録してくれ、裏垢で登録してくれた人がいるからね。越したいの。ありがとうございます。うん。本当に。北海道はゴミは、たまピロさん。こんばんは。北海道はゴミは捨てるでなく投げる、なんです。うん。それ関東の人にゴミは投げとけよって言われたら、間違いなくゴミ箱に投げるね。投げ込むね。うん。くんたん、最近人気ですね。そうなんだ。大葉、完全室内外です。外だと焼けにあ、ごめんごめん、クッキー吹き出そうになった。うん、焼け死ぬよね。そうだよね。まあ室内外でもいける。なんか室内良くないみたいな感じも聞いたような気もしないでもないんだけど、今植えても大丈夫かな。シソ、大葉、種、3月だから大丈夫か。まだ大丈夫だ。あ、じゃあうちの家人に行って植えるかな。うん、種がね結構あれだから集められるもんね。だってね、多年草じゃない、単年だからさ、一年草だからさ、種ができたらもう全部集めればまた次の年植えられるもんね。タバコの吸い殻を水に入れてこした液体をスプレーすると虫が死ぬらしい。ふぅ、でもな、今な、タバコの吸い殻もうないんよ、うち。うん、前だったらいくらでもあったけど今もうないんだわ。今もうこっちなんだわ。うん、うん、ドバイの太陽じゃね。うん、北海道出身です。あ、CF さん北海道出身ね。雪かきのことを雪跳ねとも言いますが、これって方言かな。雪跳ねって言われたら、雪をさ、こうやってさ、雪かきしてこうやってさ、雪を避けるときにさ、一生懸命こうなんかどっかにこう跳ね上げなきゃいけない雰囲気があるんじゃん。雪跳ねっつうと、それ方言だと思う多分。大葉とみょうがを千切りにしてのせたそうめん食べたい。いいね、そうめんもね。みょうがね、みょうがね、私好きなんだけどさ、みょうがのさ、私さ、何が好きかって、みょうがそのままもいいよ、お味噌汁に入れてもいいんだけど、みょうが何が好きかってさ、私さ、みょうがのさ、あれよ、ぬか漬け、うん、ぬか漬け、漬物、うん、大好き。昔ね、うちの実家の庭にまたみょうがね、むちゃん入ってて、うん、それは時々あれだよ、ぬか床に入れてたわ。うん、美味しいよ。うん、太陽はね、アブラムシはいないんですけど、アブラムシはいないの？いないんだ、アブラムシ。でもさ、アブラムシってどっから来んの？あれ。うち、テラスで、日本でいうとこの6階に住んでるんですけど、隔離されてるんですけど、で、今、お引っ越しのあれで、古い土とか多分ほとんどなくって、全部一層入れ替えみたいになってるんですけど、アブラムシってつきます？なんでアブラムシってどっから来んの？あれ。東京の人にけっぽっちゃダメだよって言ったら、はって返されて、埼玉弁があると知った中学時代。けっぽっちゃダメだよ。え、東京の人にけっぽっちゃダメだよって言ったら、けっぽっちゃってない、蹴るってことだろうけどさ、うん、うん、
ケッポッチャーとは言わんなわし。タバコの吸い殻送ろうか、いらんわ。いらん。そんなね、送ってもらうんだったら自分で作るわ。うん、うちの近くの野菜直売所には二股になった大根を安く売ってることがあります。足を組んでるようなセクシー大根たまにあります。あるよね、大根はね。セクシー大根は本当に多いよね。うん、笑えるぐらい。うんね、セクシー大根も多ければ、ほら、あのお股にさ、なんか突起物のついたあれもいっぱいいるし、うん、おっきんこみたいなのがついたあの大根もいっぱいいるしね。うん、庭にみょうがあるよ、くますけさん。あるよね。うん、あるよね。だってあれもさ、ほら全部あれで増えてくるじゃん、ずっとどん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 、たけのこみたいに。うん、地中、土中にいる虫には卵の殻を砕いて混ぜるといいよ。うん、タイさん、マルゲリータさん、私も YouTube で知っていいこと知った思ってたら母親が普通に実践してました。そんなもんだよね。うん、スーパンダさん、適当な時期に適当に、巻きましたけど、なんとかなりましたよ。室温は年中一定なので日差しの強すぎない窓際族として生きてますよ、おばちゃん。へー、そうなんだ。蹴っぽるって、蹴っぽるって蹴るってことよ。蹴るって蹴るってことじゃないの。蹴っ飛ばすだよね。うん、そうそうそう、蹴っ飛ばすだよね。うん、蹴っぽるって蹴るってこと。うん、アブラムシは風に乗ってきたり、アリが運んでくると聞いたことがある。へー、そうなんだ。アリか。フランスに大根売ってる？アメリカにはなかったよ。最近売ってんのよ。で、今ね、冷蔵庫に入ってるよ、大根。うち日本と同じ青首大根ではない。大根ってね、大まかに8種類ぐらいあって、で、その日本で普通に食べられてる青首大根みたいなやつが何種類かやっぱあって、でも、あれですよ、そのタイプの大根がうちに今あります。で、フランス人に大根っていうと大体あの黒大根なんだよね、基本的には。でも最近は白大根もいっぱい売ってて、いっぱいっていうか結構売ってて、割と大きめのスーパーには売ってるから買える。ただし高いけどね、1本が300円ぐらいする。うん、でもうちは、1回買うと結構持つっていうか、いろんなことに使えるんで、うん、あのいろんなことに使えるから、結構野菜としては長い期間使う感じになってすごく便利なので、買ってもらいます。綺麗なのが売ってる時には300円ぐらいするけど。うん、アブラムシ繁殖期に羽が生えるらしいよ。羽生えてるっているいる、見る見る見る。うん、蚊とかなら10億ぐらいまではと 10回ぐらいまでは到達するって聞いたことありますか。アブラムシはどうなんだろう。大根いろいろあるのに知らなかった。そうだよ、大根いろいろあるんだよ。蚊はね、人について上がってくるからね。あの蚊って普通にあの飛べるあの高さって決まってるんだけど、人にくっついてよく上がってくるんで、何階に住んでようがいますよ。28階に住んでようが32階に住んでようが、一緒に上がってきたらもう上がってくるから。うん、ふわふわふわって上がるのには限界があるんだけど。うん、お酢に卵の殻を漬け込んだのを100倍の水で薄めたものをスプレーすると水よけ、成長促進になる。なるほど。へー、バレだったら頑張れてみたけど、どこの方言か忘れた。おー、けっぱれ。おー、大根、青首と群馬大根しか知らなかった。8種類ぐらいあるらしいよ。うん、うん、こっちは黒大根っていうのが普通。でも黒大根はね、本当にね、するとあの外がね、黒いのね、黒いの、見た目が黒くって、で中も灰色なのよ。だからすると黒いのよ、あんまり綺麗じゃない。でもこっちは一応、ね、味もだからすごい渋いし、美味しいもんじゃねえな。日本みたいには食べられないな、ちょっとな。うん、川エレベーターの乗るって聞いたことある。そう、だから人にくっついて乗ってくんのよ、いろいろ移動してくるから。だからで、それでね、あのあれだよ、卵でも産もうもんなら、だその間にずっといるわよ、増えちゃって。水さえあればいいんだから。ボウフラ君がうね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 って、ボウフラが泳いでるのってあんまり最近見ないけど、当たり前か、そういうとこにいないからか。うん、昔はね、よく子供の時とかはね、ボウフラよく見て、おーっつって見てたけど、夏休みとか。桜島大根とか三浦大根もあるよね。うん、
三浦大根はおでんに最高、ぶっといやつ。ああ、なるほど。そう、赤い大根も、そう、赤大根もあるよね、赤いのもね。うん、なんとか大根っていろいろあるんだけど、うん、そう、こっちはもう基本黒大根。でも普通に煮物なんかしたってあれだよ、筋張ってて、うんとね、ああいったなんかみずみずしい感じの大根じゃないっていう感じ、ちょっとしばらくお汁の中に突っ込んで水分吸わせた大根みたいな感じよ。お汁の中に突っ込む必要もないんだけどさ、知ってる？人間のね、腸のね、吸水の力ってすごくって、で大根って80何パーセントだっけ、90%ぐらいは水なんだよね、大根ってね。 85% だか忘れちゃったけど、でそれをなんかお尻に突っ込むとすごい水吸うらしいよ、大根のなんだ、くだらないけど、くだらないかもしれないけど、えー、って思うような、人間のその腸の力ってすごいのよっていうね、うん、それだけ水の吸う力があんのよ、腸ってすごいのよ、うん、大腸ね。だからこう大根突っ込むとすごいらしいよ、水どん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 吸うらしい、腸が、うん、そしたらたくあんみたいになるのかねたくあんみたいになるかもしれないね。はい、そう、パンダさん、そろそろ夕食の準備をするので失礼します。明日のクッキー楽しみにしています。デミコさん、皆様ありがとうございました。ありがとうございました。またぜひいらしてください、本当に。はい、ありがとうございます。ね、暑いところで頑張ってください。ガーシーどうしてますかみたいな関係ねっつの。またね、ありがとうございます。はい、まゆみさん、ブロンジで、種からごぼうを大きい大きい育ててミニごぼうができた思い出。大きいごぼうだったのにちっちゃかったってこと？ミニごぼうだったっていうこと？想像した尻大根、うん、面白いでしょ、想像したら、格好的にはね、うん。七色さん、七色さん何？ちょっと待って。お友達ん家のマンションのエレベーターにゴキビルと二人きりになったことがあり、ジェットコースターよりも恐怖だった。それちょっと困っちゃうね、動かないでくれって話だよね。ホーミキさん、薬を飲みましたので、おやすみなさい。おやすみなさい、またね、はい。あ、大きい鉢でか、大きい鉢で育てて、まあ、ああいうのはだってさ、やっぱりさ、器にもさ、こうあれでしょ、関係するでしょ。だから、お、でもどうなんだろうね、ごぼうね。だってごぼうってでもさ、長いやつでもさ、50-60センチぐらい、大きいやつ、それぐらいの深さあったらいけそうだけど、どうなんだろうね。にらめっこだよね。まあ、にらめっこだわ。どうやって実験したのでしょう、大根。わかりません、それは。そういう話を私は聞きました。はい、聞きました。すごいらしいですよっていうことでね。うん。うん。いや、でも本当に大腸が水吸収する力ってすごいのよ。うん。だから、すごいことを吸収してくれるから、いつも普通の便通なわけよ。あれがなくなっちゃうと、下痢するわけでしょ。腸がおかしくなって、腸が水吸ってくれなくなると下痢するわけだから。うん。そう、あとはあまりにもなんだ、胃酸がなんだろう、強すぎて、こうなんていうの、腸でこなれてない間にどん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 ね、腸が調子悪いからどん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 来ちゃって、ビャーっつってお尻が痛えぜみたいなね、酸性のが強いから、こうお尻痛い、下痢すると尻が痛いっていうのはそういうことよ、うん、中和されずにそのまま胃から出てきたものがビャーっていっちゃうから、うん、私の腸はサボってんだな。まあ、お薬の副作用でサボってるってことですよ。うん、そう、サボってるって言っちゃダメ。そうそう、お薬のせいで影響を受けちゃって、ちょっとその薬、私にはちょっと我慢っていうか、ちょっと待って、私ちょっとその薬だとちょっと動けないって腸が言ってるんだと思いますよ。はい、はい、うん、副作用だからしょうがないよ。うん、サボってるって言っちゃいけない、影響を受けちゃってると思うんだよ。うん、高校の時窓開けたらカナブンが飛んできて腕に止まったの、よーく見たら5期だったぜ。オーマイガー、カナブンでもびっくりするけど、5期だったらもっとびっくりするよね。うん、昨日1日下してたら今日は何も出なかった。そうよ、そんなもんよ。だって全部出ちゃったら次のやつが来るまで最低24時間、長くかければ72時間ですから、食べたものが出てくるのってね。うん、食べたものがね、うん、まあ食べなくてももちろん出るからあれなんだけども、1回出ちゃったら
うん、私もだから下した時っていうのはだいたい丸々1日出ないですよ。うん、うん、出ない。だいたい私はカメムシ、カメムシは嫌だな、カメムシは嫌だな、触らないようにしたいよね。そのままどっか行ってくれってこうなんか止まったとしたらさ、そのままちょっと私触りたくないからちょっとどっか行ってって。あ、フランスもねカメムシむっちゃ多いからね。うん、うん、辛いの食べて次の日痛いのは？それは辛いののせいです、普通に。うん、辛いののせいでございますよ。うん、ヒリヒリするでしょ。私さ一回バカやったことがあって、唐辛子あるでしょ、唐辛子をなんかの料理使ったのよ。使って手を洗わずにそのままさ、あ目がかゆいと思って目カリカリってやったらズワーッつって、もうなんか目がすっげー痛くなっちゃって、そのせいで。うん、だからその成分が手に残ってて、それがもうなんか目の粘膜に触れちゃったらしくって、もうむっちゃ痛くて15分間のだうちもあったことがございます。はい、だから粘膜に対しては唐辛子系の辛いのはダメですよ、やっぱり。うん、お尻痛くなる。そう、下痢してる時にお尻痛くなるのは胃酸のせいだよ。うん、本来はあとお腹からこうやって胃からね、胃っていうのは強酸性だからね、それがどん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 腸回ってきて、で、肛門から出てくる頃には中和されてるはずなんだけれども、それがされない間にダーッと流れてきちゃうから、酸が強いまま来ちゃうから、お尻がいちちいちちになっちゃうわけよ。痛いことになっちゃう。カメムシついついふーって吹いちゃうな。カメムシってさ、ふーって吹いたらさ、それ刺激されてると認識すんのかな。認識したら臭いの出しそうじゃない、なんか。そんなことない。七色さん、ところでデミコさん、梅味のカッパエビセン何個取っとく？それ何グラム入りなの？タイガーバームでやったことある。そうなんよ。うん、タイガーバームも痛いよね。うん、やったことあるよ、私も。そういえば。うん、そう、胃酸のせい。お薬塗ってる？そう、ケアしてあげてください。お尻も粘膜だからね、肛門もね。うん、唐辛子触ってトイレしても大変なことになるよ。あ、なんか嫌だなそれ。うん、嫌だな。唐辛子触ったら絶対こうお手手洗わないと。 64g？ じゃあねちょっと待って、何個取っとく。そうだな、2個取っといてください。2個欲しいっす。そのグラム数だったら最低100欲しいって感じ。うん、ありがとうございます本当に。うん、ここに住んでからハエ以外の嫌な虫あんまりいないので助かってます。蚊もいない。そりゃね、そうだよね、そっちはそうだよね。ハエ以外でもハエはいるんだやっぱり。5個あげるよ。本当5個、ありがたい。ありがたい、本当ありがたいです。ありがとうございます。え、デミコさん、近々来たよ。近々、地下の地下。帰国するんですか？狙ってます。帰国を狙ってます。これから、家人に相談です。で、OK が出れば、帰国かな。なんで家人に相談しなきゃいけないかっつうと、いやいや、10個は持って帰れねえもん。うん。多すぎっつの。なんで相談しなきゃいけないかっつうと、日本円で払うと円安がひどいので、むっちゃ高いんですよ、金額が。私的にはだけどユーロで払いたいんですね。そうなるとうちの家人におねだりして、 OK が出ないと払ってもらえないので、払ってもらえたら帰れるかなっていう感じでございます。はい、で借金を後で返すぜって言っといて、まあ逃げないけど、うん、逃げはしないけど、まあゲップでね、うん、返していこうかなと。ゲップ、うん、そう。ひとみさん、明日も仕事でこの辺に失礼します。おやすみなさい。おやすみなさい、ありがとうございました。でも何、今12時になったってこと？今12時か夜中の、そっちが。うん、そうだね。じゃあそろそろあともうちょっとで今やめようと思うけどさ、うん、そう、これから相談。うん、うん、体で返せばいいじゃんって。それ何、それ肉体労働しろってこと？うん、どういうことかな。体で返せばいいじゃん、肉体労働。うん、うん、肉体労働だねそれ。うん、いやそもそもさ、年1回帰国って、年1帰国で条件で結婚してて足らなくても払ってもらえない。いや違うんだよ、それがさ、違うんだよ、それが払っても、もらうんで年1じゃないのよ。自分で払うから年1で帰らせてくださいなんですよ、実は。なので払ってもらうってわけにいかんのよ。
そう。そうなの。それが、自分で帰れるんだったらいいよって話。うん。そう。でも、去年帰ってないし、あれ、帰ったの一昨年だからね。だからね、1年半前だからさ。うん。そう。そうなの、契約不備。いや、もう最初からそうなの。うん。じゃあ、とにかく、自分のことを、帰れるのは何なのって、自分のお金でできるんだったらどうぞっていう話だったんで。で、自分のお金で帰るんで、そういったら年一帰らせてくださいって言っていいよ。自分のお金で帰るんだったらっていう話だから。うん。そうなのよ。うん。ゲップだよ、ゲップ。何ローンってのローン。いいの、ゲップで。うん。電国国民じゃない、電国帰国。いや、ちょっと浜さん、浜さんありがとうございます。チケット代の足しにしてすいません。あれです。催促してるわけじゃないので、皆さん、すいません、本当にありがとうございます。いや、ちょ、ナイスパー、ありがとうございます。本当本当。でもね、ありがたいことに今月はまあまあ自分のね頑張った結果だとも思うんですけれども、今月先月今月ぐらいちょっと一生懸命頑張って、ちょこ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 以前よりもちょっと多めにね少し動画を上げてて、だからちょっとずつ増えてるよっていう感じでね、ちょっとずつプラスが増えていけばいいなと思って、うん、本当に、いや、でも本当そんなね、もう皆様のおかげなんで、ナイスパ、本当にありがとうございます。チケット代を出しにして。いや、本当ありがとうございます。かけ流し。かけ流し。もうありがとうございます。あ、いやー、でも本当、これからもね、もう、なんていうの？私は、これで稼ごうっていうことで別に、なんていうの？それはね、お金いただけてありがたいと思って、もちろんやってて。で、これでね、いくらかお小遣い、お小遣いっていうか収入があったら嬉しいなって、それもちろん思いますよ。でも、やっぱりさ、私はさ、結構、まあ、引きこもりじゃないけど、あんまり家に出ないでさ、家でちまちまやってるだけで。でも、それをさ、やっぱりそうやってやってる人って結構やっぱり多いと思うから、それを少しでもこうやってさね、ちょっとこういうとこでみんなで一緒に喋ってやってる気分でやれたらいいなっていう、もう本当そういう感じだからさ、うん、それができて本当にもうありがたい、この時間がありがたいっていう感じなんで、全然無理とかはしてないんですけど、うん、でもなんか楽しくねやらせてもらってて、でそうやって皆さんこうやって協力してくれるの本当ありがたいと思ってます。本当皆さんありがとうございます、感謝いたしますって、ちょっとメガネが当たっちゃったわね。そう本当に、うん、ありがとうございます。そう、動画ね、だから動画もね、これからまあ動画上げますよ、どんどんね、どんどんっていうか、どんな感じでね上げていこうかっていつもね考えるんですよ。なんかね、生身がいいのかな、短身がいいのかなっていろいろやってみてるけど、でも大体自分の中で決まってきたかな。うん、なんかこう編み物編んでそれを説明しながらっていう動画は大体40分50分ぐらいで、喋るだけだったら喋るね、何かやりながら喋る、基本喋る動画っていうのはまあ30分ぐらいがいいのかなってね。あんまりだから喋るのもダーッと長いこと喋ってたってね、みんな飽きちゃうかもしんないし、興味のない内容だったりもすることももちろんあるだろうからさ、だから分かんないから、まあ喋りはまあ大体30分ぐらいで、で編み方をちょっとお見せするような動画だったらまあ40分50分ぐらいの動画っていう感じで落ち着いてるから、まあそのぐらいがちょうどいいのかな、自分的にはっていう感じですね。まあたまにね、あのこれまとめちゃえ一本にっていう時は1時間超えちゃったりもするんだけれども、まあ皆さん都合のいいようにね、あれですよ、うん、見ていただければと思いますんで、別に全部が全部片っ端から見なくてもね、興味あるところだけ見ていただければ本当にありがたいっていう感じなんでね、本当にね、うん、かけ流しもう本当ありがとうございます。はい、あ、いやだから最近もだからさ、そのなんていうのかな、自分の中で、だって、お、CF さんありがとうございます。本当に皆さん、本当ありがとうございます。いやー、ナイスパー、ナイスパー、ありがとうございます。踊ってるし、ね、これマラカス、ありがとうございます。感謝しております。本当に皆様ありがとうございます。申し訳ないです。本当に、ナイスパー、ありがとうございます。はい。そう。なので、まあ、こんなご時世なんでね、なかなか、余裕はないですけど、でも、こう、みんなでね、こう、同じ時間を共有して楽しむ、初めてやってみた？ありがとうございます、本当に。そう、ちょっとでも、こう、共有してる、時間を共有してるっていう感覚を持っていただければ嬉しいかなと思ってるんでね。まあ、こんな感じで綺麗にまとめてみましたけれども、じゃあそろそろ、ね、あれでしょうか、遅くなってきたからね、12時過ぎたから、うん。ね。うん。
まあ、7000名様記念ライブっつって、別に特別なことは何も、やってませんが、今回はこれ、ね、これ頑張って自分で書いたよっていうね、うん、ぐらいで、あとドーンと作ったよもうこれが精一杯ですみたいな、精一杯ってわけじゃないんだけど、ね、これでいいだろうみたいな。あ、そうだ、最後に予告的な意味でね、ちょっとチラ見させたいものがございましてですね、これ次、時間が、ですね、どれにしようかな、どれでもいいんだけど、かわいいやつ、なるべくかわいいやつがいいか。この前、以前、なんだっけ、なんかの動画、どれだ、これか、これだな、これ、ちょっと最後にこれをやろうと思ってたんだ。最後まで見た人にね、予告。はい。ね、これをね、ちょっとじゃあこれ下げますよ。これを編んだとき、ね、これを編んだときに、ちょっとモザイクかけましたね、私。うん、モザイク。ね、モザイクかけたと思うんですけど、で、あれ、まあ、これは、要は、なんか入れるために作ったわけですけれども、もう少しで、イースターなわけです。ね、イースター。日本じゃあんまり馴染みはないわよね。でも、イースターって言葉は聞くだろうし、まあ、ああ、知ってる、なんとなくそういうの知ってる。それとか、外国にいた人、カトリックだったりとかね、そういう国に、キリスト教の国にいた人は知ってるってあるかもしれないんですけど、まあ、イースターが来ますよね。で、子供たち何しますかって話なんですよ。子供たちは、イースターで、まあ、卵を探すわけですね。カラフルな卵。ね。そう、卵とウサギのお祭り。偶然にも私さ、ほら、ウサギをちょい前にお見せしましたね。編みましたね。うん。あれ、今、あれなんですよ。夫婦になったわけじゃん。なんか出てくるかもしれないね、もしかしたらね。まあ、それはそれでいいんだけれども。これはあれですよ。そう、鳥の巣っぽいよね。そう、そうなの。だからここに卵が来るんです。この前のモザイクで隠してるやつはこいつです。卵なんですよ。卵。これどうなるかっていうと、パカーンと、お？割れた。あれ？中も卵やん。中も卵やったら本物の卵が出てきましたみたいなね。これお飾りです。周りにあのアルミホイルかぶってましたみたいな。割れるんや。ではこれ何だろう。あ、これちょっと割ると何が出てくるんだろう。あ、黄色い、なんだろう。お、あ、ひよこ。というわけで、ちょっとハゲてるみたいになってますけど、ピヨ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 、どうすか、この困り顔のピヨピヨなんですけど、次回ね、これちょっとやろうかなと思いますんで、これ予告です。ですね、イースターに向けてちょっとこれをね、次やっていこうと思いますよ。はいね、これ開けてだけで出てきちゃちょっとつまらないって。なんで私がこんなことやったかっていうとですね、こんなわざわざこんなね、いくつもね、こうやってかぶせてやってるかっていうとですね、ちょっとかわいいでしょ、ちょっと見てよ、これちょ一緒、ちょっと次これやろうと思うんだけど、なんでこんなことしてるかっていうと、実はまあ前回それでチラッと見た時に、まあいくつもあるわけです、こうやっていくつもあんのよ、いくつもあるんです、こうやっていっぱい。中身が何なのかって話なわけですよ。ね、中身開けるじゃないですか。白いわけですよ。白いんです、卵なんです。じゃあ何が入ってんのっていう、ここが楽しみなわけですね。はい、というわけでございます。ね、そんな感じで。で、この中身が分かるのはイースター迎えてからになると思いますので、とりあえずこの一番このアホっぽい、このアホ顔のちょっとこのピヨピヨをね、ちょっとやろうかなと、はい、思いますよ。これ基本的にやります。それ以外は別に編み方やりませんよ。多分やらないけど、ピヨピヨ、はい、これは次やっていこうかなと思いますよ。ちゃんとメモってあるんで大丈夫です。はい、こんな感じで、あれ、ちょっと上下合ってる、上下合ってないよ。
ちょっと上下があるんですよ、もう本当にこれ。こんな感じでね、今日はライブ来ていて、最後までいてくれた方に、ちょっと予告ということでお見せしましたけど、こんな感じでちょっとパック、まあ、こっちではパックって言うんですけど、イースターのためにね、こんなのちょっとやっていこうと思いますよ。こんなことばっかりやってましたよ、最近。本当に、本当に。うん。はい。これ予告でございます。というわけで、はい。お楽しみも、パックに関しては、これ、残ってますんでね。はい。はい。というわけでございます。はい。じゃあ皆さん、はい。ここまでね、ちょろっと残しとこうか、じゃあ最後ね。これね。ちょろっと残しておいて。で、クッキーもこうやってって、こうやって、こう豪華な感じで、どうかな、今日は。はい。というわけでね、じゃあ皆様、これであと1時間、2時間、3時間半近くやって、参りましたけれども、はい、本当に皆様、のおかげでここまで、やってこれましたということで、これからもね、ぜひね、よろしくお願いしますということで、じゃあ、3時間半、お付き合いしてくださいました方、本当にね、ありがとうございました。明日からまた精進して、動画をね、やっていきたいと思います。まずは明日このクッキーこのクッキー動画をささっと出しておきますので、もちろん喋りながらやってますんでね、はい、ぜひご覧になってみてください。今日ちょっとやってみたいなと思ったら作ってみてください。簡単にできますんでということでございます。じゃあ本当に今日皆さんお集まりいただきましてどうもありがとうございました。じゃあ本日はここまでということで、はい、こちらも楽しかったです。本当楽しかったです。ありがとうございました。ではまた来週の火曜日、来週の火曜日8時半からゲストを迎えてライブをします。こちらは引っ越し記念ライブでございます。全然片付いてないアパートの中身を見ることができるかと思いますので、そちらの方も、ご参加できる方ぜひいらしてください。楽しみにしてくださいということで、じゃあ皆様ありがとうございました。では遅くまでありがとうございました。おやすみなさいということで、はい、ではここで切らせていただきます。ありがとうございました。じゃあまたね、またね、またねということで、さよなら。お疲れ様でした。さよなら。